はい、それではですね、いよいよこの一次検定の土木の一次検定の分野別ということで、土木一般だとか専門土木だとかところに順次に入ってきました。それでは行きましょう。ではまず土木一般だね。土木一般には土工とコンクリート工とそれから基礎工と、この3つのものがありますよね。でここで一番大事なのはね、一番最初でやるところのポイントの、これをしっかりと何回もここを見てくださいね。ここ、これからやるところが一番大事なところ。一番最初、これ。例えばね、こういう問題出てくるな。そしたら問題の1番だからさ、ね、A 問題の1番、B 問題ってのは施工管理だからね、A 問題の1番。で、合格ターゲットと書いてあるね。で、ここではですね、土工をやるわけだな、土工。そして、ここでは土質試験が目標である。これをしっかり。ここの範囲は何を言ってるかというと、土工のうちの土質試験の利用の目的と、利用とそれから目的は試験に出るんですと書いてあるわけよ、これ。だからどんなものがあるかということは試験にここ出てくるわけだな。そうでしょ。だからここのところはまずしっかり押さえないと、何を私は勉強してんだと、これを勉強しようとしてるわけだな。土工のうちの土質試験って何なのということを勉強しようとしてる。さあそこで。皆さんこれみんな知らないでしょ、何にもこれね、初めてでこれ何も見たことがないと。この中から勉強するものを決める、ターゲットを決める、全く用語も何も知らない人がどうやって用語どれを勉強するを決めるのっていうと、人間の頭からでこれ4問だけだから、これ全部覚えるわけいかないから、この中から4つだけ覚えると考える。4つだけ覚える。この4つをどうやって選択するかという方法が合格の近道だ。これがルーチンの作り方だ。だから一番最初にはですね、仲間選び、いいですか、4つあるね、4つだけ選択するんですよ。一番の勉強のまずこの取り方は仲間を選ぶね、仲間を選びましょう。仲間で見ていこうか。例えば岩水比試験ってあるな。でこうずっと岩水比試験ないかと見てくると、ここになるな、岩水比試験。こういうのを仲間としたから、ここへつけんね。ここ空欄空いてあるからな、自分でチェックつけんね。これ私が書いたんだから、皆さん自分でつくんだよ、これをな。これルーチンだから、まず何にも知らなくていいから、とりあえずここの仲間探しをする。まずはね、仲間、あっ岩水比試験だと、じゃあこう1番岩水比試験だってきてる、あこれもここ1番だ、こうなるな。もう仲間いないなと。で今度仲間見る、どうもここ見るとさ、なんかポータブルコーン管理試験だ、ポータブルコーン試験でどっかねえかな、ずっと見たら、あここにいるじゃない、あこれ2番だから、あ2番仲間はどうでした、あ2番ここにいるな、2番こうポータブルコーン、あとないなと。で今度3つ目来るとな、流動試験ではとね、流動試験ではね、この流形化石曲線を描くと書いてある。そしたらこの仲間いない、この仲間いないかなと探していくと、あここにいたいたルード化石よくなったな、あこれ仲間じゃん、これ3と3と3とほらこれ仲間ですな。であとはこの時な、ここまで来たら仲間で、ここを見たらさ、ルードスウェーデンサウンドこんなのいねえなと、これいねえじゃんだ、いたいな、まあとりあえず読んだと、仲間なしとね、まあこういうふうになってさ、こう読んだから合計4つ選ぶんだから、もうここまで4つ来たから、まあ、一応これでおしまいと、こういうことなの。これは1つ目、選び方、これ、だって皆さん知らなくていいんだよ、仲間はどれかって、だから仲間を探しただけだ、今。ね、言葉を見て仲間だったら、みんな知らなくても言葉は分かるから、ポータブルって言えばポータブルで来るしな、岩水比って言えば岩水比で来るんだからな、流動曲線って言ったら、流動曲線来るんだ、同じ仲間って言ったら分かるでしょ、これは。これはまずやる。全く知らなくていいんだよ、これ。これをまずやる。そうしたらね、その次はポイント、2つ目。R3 は省けた。取る。こういうこと。R3 とここだ。R3。勉強するなって言ったのは。もうやめろと、これ。1番はやめろ。これやらないでいいと、これ。1番は。もう1番やらなくていい。なぜかというと、過去ね、30年も40年も試験やったけど、同じ問題が一度も出たことがない。ということは、R3 年度は勉強するなということ、しなくていいと。必ずそれ以外から出てくる。ということで、2つ目はね、これ取るということ。これはもうやめる。だから、この1と書いた、R1 と書いたと、もうこれやらなくていいと、これ。やらなくていい。な。
で4つまで選んでこうやらなくてでしょ。そうすると R の3で取ると相当限られてきたわけだな。そうしたらね4つ選ぶんだからね、4つ選ぶ。そうすると4つ選ぶと3つ目はね選ぶを囲む。でどれを学ぶかということを決める、ターゲット、ターゲットを決める。そしたらどれを学ぶ、これを学ぶも来るとさね、これを学ばなかったんだから、これ学ぶな、これ学ばないな、これ学ぶでしょ、これでしょ、こう来る。4つ学ぶんだから、だからターゲットはほら1234つ、4つ選んだターゲット、分かった。だからこれ比較を囲んでるから、これと12これ4つ、これをだからもうやんなくて、こういうとこと同じもんだからもう勉強しなくていいんだよ。この4つをターゲットさ、な、4つがターゲット選んだでしょ。だからこれとこれとこれがターゲット、わかるでしょ。そうするとこれをノートに書くんだよ。ノートに書くのは、ノートに書くのは、はい、今日勉強した日は2月、はい、何日でしたと、例えばよ、何日でしたとね。でここではだから科目は、はい、どこで私は特殊試験について、A1 かな、この A1 だな、A1 の問題について、どこをやって特殊試験の勉強をしました。まずこれノート一番頭にこう書いてさ、そしてこのターゲットを書くんだ。ここに、あ、こうやって、この通り、もうマネ書くの、これ。R2、R2A1 で、ポータブルコーン貫入試験は、貫入抵抗とトラフィカビリティを求めると。ここに書くわけ、こうやって、ここへずっと、ここへ書くの、ここへ。これをここへ書いて、ノートのここを書いていく。で、この書いた後に3行だけ開けとくの、3行だけ。だから、書くと、ここに、これ書いた後3行、ここにこれを書いた後、これいい？これのところをここに写すんだよ。写した後、こう写した、ここにこう書きますよね。これをこうポータブル管理試験をここに書く。ここへ3行だけ開けとくの。3行開ける。3行開けるわけ。ノートも3行だけ開けるわけ。3行だけ開けとくわけ。3行だけ。そしたら次のやつ書くわけ。これ終わったら次ここだ。今度これをここへ書くわけ。今度これをここへ書く。これをここへ。同じように書く。で、書いて、3行開けると。3行開ける。で、この4つだけをこうするの。で、それ書き終わったらどうするかというと、書き終わったらここのね、テキストのここを読むの。テキストあるでしょ？厚いテキストあるんだけど、読むところはここ。この試験の番号を問題を読んで、それからこれ、次これ読んで、だこれ読んだら、ここに自分のイメージ、これが、だからポイントはこれなんだから。これを覚えればいいんだから。これが分かるように図解が書いてあるから、こう。で、自分の感想をこの3行の中に書くわけ。この3行の中に、ポータブル管理試験の試験のここの問題を読んだ時の内容を自分で考えたことを覚えるのはこれなんだ、あくまでも。これを覚えるんだけど、これが理解を助けるためにこのテキストがあるんだから、ここへ自分の考え方をこう、あ、こういうことだったんだということをここへ書く。2つ目一緒だ。流動試験がどうのこうのと言って建設材料を選定するためにやるんだと書いて、このテキストをしっかりここを読む。30年度の英知を。そして自分のここに考えたことをプラスしたことをこの3行の中に自分で書くわけだ、ここで。で、こうやってやって勉強、自分でターゲットを決めて、そうして学習するポイントを決めて、ノートを書いて、そして学習してここを埋めてる。これをどんどん作っていっていけば、で、要するに覚えるのはこれなんだよ。覚えるのはこの4つだけ。あ、この意味が分かったと。はい、この意味も分かったと。ね。ということで、順番に4つ、この4つだな。この4つのポイントをしっかり理解していけばいいと。だここが一番大事なんだから。ここを何回も見て。ね。ということで、これからやってくることは、ここに数字が書いてあるので、私は軽く説明するだけで、あ、こうやって勉強するんだということをやる。これはね、そして最後4つ挙げたでしょ。そしたら今度はターゲットは決まったんだから、今度は4番目がノート作りなんだ。ノート作り。ノート作ったでしょ、こうやって。ノートまずこう書くわけで。で、このノートができたら、この後3行に埋めるのは皆さんの勉強。これはテキストとここを読んで勉強する。これ塾行ったってダメよ。結局自分で勉強しないと、自分が分かったことを書かないと。
先生の言った言葉が書いたってちっとも頭入んないんだよ。自分が書けば覚える、自分を読んで理解して書け、ここで書けば絶対覚えるんだから。覚えてしなくていいんだよ、記録すればいいんだから、書けばいいんだからな。ということでノートを作って、そしてノートができた、読んで書けたな、3行ずつ空いてるわけだよ。みんな空いたやつら、自分が学習したら自分の学習になるんだ。だから自分が考えた学習がここで、初めて皆さんの学習がここに来るわけだ。わかるね。こういうそのルート、これはルーチンっていう、学習すると。これどの科目でも一緒よ。別にこれはあの電気やったって、情報やったってね、造園やったって、何だって観光でも、ね、もうみんな同じパターンだ。こうやって勉強すると、どの科目も取れちゃう。他の国家試験も取れちゃう。だからこうやって勉強すればいいわけ。わかるね。ということで、もう一遍学習しよう。全く皆さん何も知らない。言葉もみんな知らないでしょ。そしたらな。そしたらまずね、何でもいいから。まずはとにかく問題の A と書いて、ね、どこと書いて、土質資源の時、日にちを書いて、こう書いて、まずノート、一番新しい書く。で、書いていくんだけど、まずその前にこれ、選ばなきゃいけない。選び方はだからどうするかというと、何も知らない人だから、言葉を選んで、一緒のものはないかどうかということを見て、仲間探しをして、そして、全部仲間探しが終わったら、あるもんない番号つけていけばいいな。そしたら、次は R3 を取る。だからこれはもう勉強しない。だから1番は勉強しないんだ。R3 を取る。で、またターゲットは4つ。それから決まる。4つだけターゲットを決める。中身知らなくても、よく番号振ってあるんだから自分で。だから番号こうやって見て調べて4つだけ学習する。この4つの学習を、だからノートをこしらえて、3行ずつ開けといて、これのここの学習した内容を自分でこう書いていく。4つこう書くわけ。自分で書くんだから。で、覚えるのはこれなんだから。もう覚えることを書いてんだから。これが分かればいいわけだ。これが分かったら別にここいらないわけだよ。これが、あ、これ分かったと。これがよく理解できたらもういいわけだよ、要するに。ね。だけど一応読まないと。幅広く勉強しないとダメだから、あとね、それだけじゃないから、必ずここ読んでください。それから勉強、ここだけさ、学習。だからノートを作って、学習した内容を書いたのが皆さんの力なの、これ。書いたの力。こうやればね、一回勉強すればもう、かなりもうほとんど頭の中入っちゃうの。だから、人から聞いて書いたやつなんて全然覚えないんだよ、要するに。だ自分が読んで書いたやつは間違いなく覚えるんだよ。これがだからルーチンというやつ。だから我々のルーチンは5つのルーチンから成り立ってる。ね。一郎だってやるじゃないですか。手まくり上げてさ、こうやってさ、必ず決まってんだよ。ローマのこの忍者みたいなやつだってさ、なんか3歩下がって右へ寄って、なんか決まってんのルートは。同じよ、やっぱり。あれはね。正確に学習するためにやっぱりルーチンを踏まないと人間の頭って覚えないということなんだよ。わかる？ということでこのルーチンをね何回も見てやる。これからだから何の練習するかというと早くルーチンを見つけることを練習するということに理解をしてください。いいですね。5ついいですか。仲間探し、 R3 は取る、ターゲットを4つ見つける、見つけたらノートを書く、ノートを書いたらその問題を学習をする、ここのこのねテキストの学習をめくって元へ帰って、ここの試験問題はどんなんだよか、ここを確認をして自分なりのまとめ。だからここは分かったらここなくてもいいんだよ。この点線で書いたその3行はもうここは理解できるんだと、もう飛ばしていいわけで、書かなくていいんだから、ここ分かんない人はここ勉強するんだからな。ということでそういうふうに進めてもらえばいい。じゃあ同じようなルーチンでこれからじゃあどうやって勉強するか見ていこうね。そうするとまあ、説明もして後ろに少しついてるからな。例えば土質試験ってどんなのあるか、最低限のこんなのもあるよと、勉強するのまとめてあるから、皆さんのだからノート代わりにもう本がなってるから、これな。試験の土質試験の名前ってどんなのかで得られる結果と、ほら試験これで、これ試験これ試験でしょ、土質試験の名前と結果が分かったらいいんでしょ。だから含水比試験っていうのは土の染み固めの重量、この関係を理解できたらいいんだよ。透水試験といろんなもの出てくるな、ポータブル管理試験とかさな。ここに書いてスウェーデン式サウンディング試験出てきたな、4番目に。ここではね、実の改正があったら、今年は私出ると思ってるんだ、これ。スウェーデン式サウンディングだから、スクリューと。名前変わったの、ここな。この情報書いてある、ここへ。こういうとこきちっと。ね。この、だから、ページはしっかりと読んでてくださいね。まあ、こういうふうに書いてあるから、ちゃんとこう、整理して、まとめて書いてあるね。で、ポーターブルだとかと何書いてある、ここへ、ちゃんと。ドラカビートを求めるって。まあ、そういう試験に関係出てくる過去に出てきた問題全部整理していくから要領よくまとめてあるからな。そこも合わせて学習して、はい、次いくよ。で流動ね、流形化石曲線って言葉分かんないで、そういう覚えておかないけん最低限度のやつはあのここに図面で表現してあるから、
でこの本は必ず全部図解を中心にするの、ね、初めて学ぶ人のために必ず図が書いてあるから、ね、図で持って理解する。だから良い土って何と、こう流動分布の長いやつ、これ良いやつ。悪い土って軟弱地盤でどれと、こう短いやつ、この短い、これ軟弱地盤、こっちは良い地盤、ね、だから地盤改良って何するかというと、こういう流動をこう変えること、これを地盤改良って言うんだな。これ流動曲線から決められてくる。要するに電気分が大きな、出力が大きくなるな。ということで、これ粘土は粒が小さければぐにゃぐにゃするわけ、雨降ったらぐちゃぐちゃになっちゃうな。雨降ってもぐちゃぐちゃにならない強度強い。だからその点砂を混ぜてグラバットまで改良するわけ、セメント入れたり改良する、硬くするわけだからな。まあそんなことはここにね、表として上がってます。じゃあそれじゃあ2つ目、じゃあ具体的に皆さん勉強仕方、これがやってるんだな。どうやって、さあ2番目出てきたよ。今例えば例は3番目だ。3番目の例について見ていこうね。でこれは土工団だけど、ここでは盛り土の施工について見てるとね。じゃあ仲間探しに行きましょう。ルーチン通り行くよ。仲間探ししましょうね。ということで、ここではですね、現場密度とか出てるな。現場密度、まあ何でもいいですよ。これね、土の染み固めでもいいんだけど、ここにも出てな、土の染み固め解説を書いてな、まあ、これ仲間探しをこう見てるからな。密度省略、これほらね、現場密度、現場密度ね。それからこれ、ここもね、ここも一つですね、まあこれも仲間だな、まあ、ここはちょっと開けといてもいいけど、これはほら同じ問題でしょ、省略する省略同じでしょ。で、じゃあ次行こう、ね、そうするとここのところはね、まあ後方規定といって、ここも仲間だった、これね、施工試験、施工試験ね、これも仲間なんです、これも施工試験でしょ、ほら、言葉ほらね、ここも仲間の関係になったんだ、ここも。で、これも一応最終的には爆出すると1だってことは分かる。これは分かんなくてもいいよ。例えばね、まあ、1、1は分かるな。それから次は探していくと仲間いないんだ。あ、ここと、あ、ここにね、あ、裏ごめどってある、裏ごめどって、裏ごめど、あ、これ仲間だ。そしたらこれ、ここは22って分かるな。22って分かる。ね。で、これテキストを読んだらね、あ、ここも仲間だって分かるけど、テキスト読まないと分かんない。これは言葉ないけどね。で、次はまあこう、ここ読む、あ、これ仲間いないから3と4とこうすると、ね、まあ、こう来る。そうすると、これで学習するのはですね、どうやってるかというと、まあ、ここで言うと、これは仲間で、これはやらないでしょ、これもやらないね。そしたら、これから来ると、これだな、こう1、これとこれと2と2とね、これを学習するというふうに例えば取るわけで、ここのところは後方規定は学習したら後で仲間って分かる。ここはもう勉強しなくてもいいってことが実は分かるな。ここはね、後で分かるんだけど、だから後で分かるやつもあるんだけど、これ中の後方規定ってのはこれは省略する仲間だってことが分かるんだけど、これはだからここは特に最初はやらなくてもいいと、こういうことです。やってもいいわけです、ね。ということで、やった人はだからこういうなら、1、2、3取って、これ1個だけ勉強。どちらでもいいんですよ。だから、ノートで自分でこしらえていくわけだから、実際上こういう仲間だから、こうやって、私は分かるからこう書くんで、分からない人はだからこれ、ここを2番とかやってもいいわけですね。ということです。まあ、こうやって4つだけとにかく4、だから、まずはこれから4つだけ項目をまず選んで、そして項目1で、R3 をとにかく、R3 を省略してということを、同じルートをね、たどっていって、そして1番2番1番目、4つ選んでね、それからこれを省略して、仲間探しをして省略をして、それから順番にこうやっていけばいいと、まあ、こんなふうなルートになってる。それからこの番号の付け方はだから多少個人差が出てくるな、個人差が出てくる。だけど4つだけ選ぶ、私の場合今多分分かってるからこれを選んだ、ね、4つこうね。だからこれをノートに、これをだからこれを学習するところはここターゲット、これだ、これと、だからこれと、それからこの場合はこれとこれと、これをまあ学習のターゲットとしてノートにこれ4つをこう書いて、そしてこのテキストの内容を読んでやっていくとね、いうようなのルートになってくるね。だからこう選ぶところはだから初めて選ぶ時何学ぶかということだな。そしてまあこれを書くんだ。でその時にだから施工の盛り土面には浸水を防ぐためにね、4から 5% の横断勾配をつけて、横断勾配、もう図面見たら分かるけど横断勾配をつけておくね。それとか、振動ローラーっていうのはですね、眼界、
ね、まあ、こういった締め固めにくいに有効ですよと、ね、いうこととか、それから裏ごめ、ね、構造物の裏ごめにはこうソリュード、要するにソリュードということは粗い土というか粘土じゃないということな、砂とか砂利とかのことな。それから構造物の裏ごめには圧縮性の小さい土、だから粘土みたいにギャッと押し潰されるのではなくて砂のようなのがいいですよというようなことが分かるわけ。それをだからノートに書いて、だからさっき言ったような土工とこれとを書いて、そしてここで自分で選択した4項目をノートの中でこう作っていくんだな。ここで作っていく、こうやって1、2、3、4つこれこしらえて、そしてそこにテキストを読んで自分の産業のところ入ったところに自分の内容をこう書き込んでいくと、まあ、こういうようなルーチンを使ってやっていくと、なんか分からなくなったらもう一遍一番最初のところの A1 の問題のところ上がっていって、もう一遍やり方をよく、ルーチンをしっかり自分で最初のうちは確認しながらやっていくと、まあ、こういうことになっているわけね。でこれからのところの説明はですね、ここの番号も例を書いてあるのでそれを見ながらこうやっていく。そして、そのポイントだけ説明しようね。例えばね、重要なこういうところね、こういうところはね、このちゃんとそこの表の下にちゃんと書いてあるわけだ。はい、次行くよ。ちょっと下行くね。例えばほら、ここなんか横断勾配でしょ。横断勾配ってどこって、ここのことなんだな。ちゃんと図面が出てるのね。でさっき言った盛り土の時の条件とか建設機械とか、いろんなね必要なことはこれ全部書いてるの。ちょっともう一回上がるとさっき言った工法規定ってのはこれだな。盛り土の施工の情報化みたいな、まあ、ここの概念をずっとこう見たら、どんなことを言って、トータルステーションどんなものかとかさ、ね、GNS ってどんなものか、宇宙からこう飛んでくるな、やつを飛んでやる、まあ、こういう時の図面がここにちゃんと書いてあるからね。情報化施工って何かと、言葉もちゃんとね必要なところ書いてあるから。ということでさっきの考えてみると、こういう言葉とかこういうの図面を見たら、ここは仲間だって分かるわけです、こいつはね。ということで、いずれにしてもここのところを要するに4つ見つけるということが大事。4つ見つけることと、そのための条件として、ここの一番この R3 は省略するとね、省略すると、この考え方を身につけて4つ選んでノートをこしらえて覚えていくと。で、要するに最後覚えるのは何かというと、この4つ、ここだけ、ね、横断勾配必ず4から 5% を横断勾配つけますよということ。で、振動ローラーだったらこういうふうに締め固めに、眼界の中で締め固めに適してるよとかさ、ね、それから溶壁で強大な構造物の裏ごみにはソリュード、砂とか砂利使ってよと、ね、裏ごみはですね圧縮性が小さいの、粘土はダメよと、今同じこと言ってんだこれな、ということです。まあ、この辺のところはね、透水性、粘土透水、水通さないでしょ。だから砂を水通すから、だから、ね、この透水性って、そういうものを裏ごめに使わなきゃいけないよと。4つだけ要するに覚える、覚えるためにここの勉強するわけだな。まあそういうそのルーチンをしっかり整理しておくと。こういうことだ。はい、行きます。じゃあ、あとは同じです。ね。ということで、これ情報機構の情報化施工とか何かと書いてあるからな。これね、ダラダラとすぐ読むだけでも理解できるからね。それから例えば、言ったような横断勾配ってどこだ、図面がちゃんともう出てるから、こうやってね、で機械のさっき言った振動ローラーってどういうのかって、ローラーのどんなもんがあるかって、今これが試験出てるんだなっていうことだな。これを今年は覚えなきゃいけないよということだから、だからね、こういったようなこの辺りをしっかりこう整理しておくということ、自分の関係する用語のところを見て全部勉強しとったらなかなか難しいことだからな、ということです。あとは以下同じですね。同じようにこれはこういうふうな感じで全部違うんだ、これほら。コンクリートが来るとさ、どれもこれも一つ一緒の仲間いない。そしたら1、2、3、4、上から順番5つつけんだよ。で、これやらないわけだから、はい、これこれこうなので、私は A とか B とかで、これは私が考えるにはということチェックで、だからこの中で特に覚えておかなきゃいけないって自分で予想を立てんだよ。これ楽しみ、ここは楽しみ、これは自分で予想を立てて4つ学習するんだけど、これね、これとこれとこれと学習して覚えるんだけど、この中でも今年はこうじゃないかと1番2番で決めんね。私勉強するときいつもそう言ってるんだ。だからこれは人によって違うんだな。だから自分の趣味でもっていろいろ決めてんだけど、4つだけどいっぺんに4つ覚えるってなかなか難しいんだよ。だからそのうちのね2つを覚えるように A と B と自分で決めて、だから今年は、まあ、A といえばここだな、これが絶対出ると自分で思うわけだ。だから思うと、だからこう A つけて、その次にこの中が出そうなの B、 B をつけて、
同じでも同じように4つとも覚えることはできない。だけど2つをどこか強弱を順番をつけたら人間の頭って整理しやすくなる。だからそういう時に自分でここにチェックつけるように A と B とか自分でつけて、この並んだ場合につけていく。同じように4つを選んだけでノートを作ったけども、同じ比率で勉強していくとなかなか人間って厳しいので、自分で適宜、あ、これなんか出そうだなと思う。アバウトでいいんだよ、どれでもいいんだよ。結局誰か自分のこの中に言葉の差をつけて、これは1番で覚えると、これ2番で覚えて、あとはまあ覚えとこうかなって、そういう感じの感じでやっていけばいいと、記録していけばいいかなということを考えていくということで、強弱をつけるため、ここはそう考えて、A、B とつけて気にしなくていいよ。だから4つの項目の中から選んでいく。で、あとはだからいいね、仲間探しが終わって、はい、4つ決まりまして、決まったらノートを作って、そしてここの用語を書いて、用語を書いたらここのね、各4つの言葉のところ、1,2,3,4つね、これをしっかりと書いてノートを写し込んでいくと、ね、自分の理解したことを書けばいいわけ。自分のノートだからな。で、学習していく。いい言い方。そうすると結局まとめていくと、棒状のバイブレーター、内部振動器だ、こうやったな。ゆっくりと引き抜くと、こうやってバッて引き抜いちゃいけないよ。ゆっくり引き抜くというのがポイントになるとね。だからコンクリート打つとさ、水が上に上がってくるんだよ。スポンジとか柄杓で持ってのけてください。多分そのまま水が溜まったのにもう打ち込んじゃいけませんよ。ということで耐水は除去する。ね。それから2層以上打ち分けて打ち込むときは、下層が一体となるように施工する。ね。上下が一体となるように施工する。ね。それからスランプっていうのはさ、沈下する量なんだけど、柔らかさなんだけど、これはね、スランプは低下しちゃう。要するには硬くなっちゃう。時間経って、だって水分が蒸発するんだからな。低下するよということで、この4つ、この関係を理解する。最後はこの4つが分かればいいわけだな。そのためにここを読んでもらうとこういうパターンです。はい。で、図面見ていくとね、ちょっとそのひび割れって、沈下ひび割れって何かというとさ、ね、長いコンクリートの柱を打って、そのうちにこう針とかスラブを打つと、いっぺんに打つとさ、ひび割れ入るよと。だからここで 1,2 時間待ち、これは沈下したのを待ってからこう打てよと、ね。まあ、こんなところはよく試験で出てくるんで、留意事項なんかちょっと書いてある。必要なところ書いてあるからな、その要点だけど。それからブリージングって出てるな。ブリージング、水が溜まると、水が溜まってここだな。ブリージングは何で溜まるのかというと、こうだ、肩枠の打ち込んだのうちの軽い水や油離石灰が浮き上がってきて、こう水をできると。これが固まったらレイタンスというね、非常に弱い部分になるから、これ取り除かない、ひしゃくでもって抜けたりして、スポンジが取り除いて次を打たなきゃいけないよね。だからブリージングとか意味だから、ここに説明が図がついてるの。ブリージングって何かとか、言葉の要点をちゃんとこういう図面を見て覚えるとね、いうことは、用語はだからできるだけ図面と対応して覚えるようにするということがポイントになってくるということな。じゃあ次行こう。でもうあとはね、リズミカルに行きましょうね。ということで、これも、はい、何もありません。一つも仲間いません。そしたら1,2,3,4,5振りました。あとはこれ同じ、はい、2,3,4,5覚える。ということで、ここではね、鉄筋の組み立て、打ち立てる前に、錆のついた鉄筋を錆落としなさい。錆ついた鉄筋落としなさい。ね。それから、鉄筋 の重ねすぎてるのは集中さて、同じとこやっちゃいけないよ。どんなことかというと、こういうことだ。ここね、鉄筋の追善所があって、継ぎ手、これを揃えちゃいけない。だから交互に少しずらしなさい。こういうことな。まあそういうことは図面が書いてあるから、そういうの書いてもらったら分かるわけだな。だから相互にずらすと。さっき分かったな。一個ずつずらすのはそういう意味だ。それからこう同じ。マスコンクリートってのはこれ、橋脚だと80センチ以上の大きなコンクリートを打つ時の養生では、必要以上に水かけちゃいけませんよ。ね。これ保温用水かけちゃいけない。それから、高強度コンクリート。強度の高いコンクリートは振動してもなかなか固まらないんだよ。硬いからな。だからその時は感覚を狭める。普通はね、普通の感覚は50センチなんだよな。だけどこれはもっと縮めて40センチぐらいしてください。こういうことだな。そういう感覚をする。ということで、この4つのノートを書いて、この要点だけを調べる。こういうことだな。だからこれ全部勉強するんじゃなくて、こういうこと。この中身は分かるように勉強する。これを勉強、ここが分かるように勉強すると。こういうことだな。で、同じだ。ね、さっきの図面見たな。それからマスコンクリートってこういうんだ。大きなコンクリート、京大とか京学のマスコンクリートね。これはね、熱に弱いんだよ。だからあんまり熱をものすごい発熱するので、水をこういうパイプを入れて水で熱を抜いたりするんだ、ダムなんかはな。ということで80センチ解消。
はい、で見ながらこう勉強してくださいね。だからさっきの5、ね、バイブレーターより50センチ、ね、高強度のコンクリートの50センチ、普通は50センチずつこう入れていくんだ、ゆっくり引き上げだな。だけど50センチいくんだけど、これを縮めなきゃいけない、強度の硬いやつはね、まあ、どういうことはちょっと先ほど出てきてたわけな。で打ち込むときは、上下あるときはしっかりとここにね10センチぐらい長い貫入してください、まあ、この図面も書いてあるから、これを合わせて整理していって勉強してください。それから養生期間で決まってて、セメントの種類など普通ポルトランドセメント、総教ポルトランド、総教ときたら3日で養生終わりなさいと、普通ときたら5日でとね、それから混合ときたら何日でと、7、5、3だな、まあ、こういった7、5、3でもってコンクリートの養生は固まりますよということだな、固まるまでの時間だな。はい。だから今度はですね、基礎工になりますね、コンクリートで基礎工ね、これは杭の基礎工だ。でこれも順番にさ、仲間探す、仲間探すは1、1、5だ、ここだな。あと仲間ないから2、3、4ってきて、あと4つまで選んだよ。で、こう来たら、ね、ここ来たから4つだけ選ぶ。これも取ると。そしたらこれとこも勉強するだろうねな。こう来て、ね。だってまあ、これは、ここあるからこう来ると。例えば、まあ、こういうふうに選ぶ。4つだ。な。言うてよ。だからこの4つについて勉強すればいいということ。ここでも同じな。高石性の古い地層は支持が大きい、ね、中石性って、これ申し上げて中石性ってあるんだけど、これは支持が小さい、まあ、こういう土のこれ本よ、ここよりわかるからな、どういうのが強くてどういうのが弱いのかってわかるからな、ということだ。それから交換焼いたみたいな延直解除ね、これは基礎の地盤の底面で反力を支えなさい、横で支えていけないよとね、ということ。それからここのところではね、プレボーリングね、プレボーリング後先端をですね、セメントミルクをぐわっと吐き出すんだな。そして、下の基礎を固めると、こういうことなのね。それから杭周固定液ってあるんだけど、これは表面出てくるまで、入れておかないと、途中空間ができちゃいけないので、しっかり入れておくというようなことを理解する。でこの4つの項目をだからノートに書いて、この項目を今年はこの問題は整理してる。で12番の問題はポイントはこうやってここだったんだと、これを覚えればいいんだと。だからこういう言葉をしっかり覚えていく。ね、こういうことを覚えていく。そのためにこのところをしっかり勉強するな、これとこれか、これとこれかな、これをしっかりと勉強していくということになるね。でも図面も書いてあるから、みんなここだけ見たら分からなくても図面見たら必ず書いてある。ちょっと要点だけ見ておくと、クレボーリング効果ってちゃんと書いてある。どんな構造かね、セメントミルクの吹き出しと書いてある。ここから先端から吹き出していくんだな。それからよく試験に対比出てくる長堀候補、この参考のターンが載せてあるんだもんね。こういう必要な出てくる、こっちがこういうの言葉出てきた時に困るんで、2つちょっとどんなもんかをこう書いたりしてるわけな。それから杭を打つ時ね、杭を打つ時はどうやって打ち込むかというとね、順番があるんだよ、杭の打ち込み順序ね。杭の打ち込み順序ってのはね、中央から打って広がるように、外へ広がるようにね、外から打ちは打っちゃいけない。だんだん地盤固まってくるからね、ぐんぐん打っていくから、だから必ず1、2、3、4、5、6こうやって順番に外へ広がるようにです。だから中央から外へ周辺部へね打つの。だから構造物は近くがあるとこっちから打っちゃうと、これ構造物浮き上がっちゃうから、だから必ずこっからこういうふうに打ち進んでいくね。だから近辺から遠方へ打っていく。だから中央から周辺部へ、近辺から遠方へ、これは杭の打ち方で、これだけ覚えたらもう結構ね、重要なところ全て、賄えるくなるんだ、この知識はね。まあ、というようなことをね、これはまあ、今まで述べたような、要するに、土工とコンクリート工と基礎工、まあ、これについて自分に番号つけて、自分で学習するんだよ、ということになります。じゃあ、これで土木一般を終わることにいたしましょう。はい。では、今度はですね、土木のですね、専門土木のところに入っていく。これは選択制ですか、34台出て、10台だけ解けばいいのでね。全部勉強することはありません。自分のやってる仕事の近辺の工事ね、例えば舗装と下水だとかね、例えば構造物と例えばダムだとか、なんかそういう2つぐらい取ればね、10問ぐらいあるので全部勉強することはないんですよ。ここでは一応ね、説明しなきゃいけないんで、どの方がどの範囲の人か分かりませんので、全部一応均等に説明しますけども、これは自分で選んで必要なところだけ勉強して、余計なことを勉強しても誰も合格には近づかないわけだ、遠ざかるだけだからね。だから必要なところ選択制だから、しっかりと選択してください。これポイントですよ。
まあ、順番に説明しますと、例えば構造物関係ね、例えば A の重和していた構造物なんだけども、でこれは道、高道路橋、ね、橋ですね、ということです。これも全部知らないんです、最初の。分かんないんだよ。でこれどうやって勉強するかというと、はい、仲間探しします。見たら探していないと分かる。そしたら、順番に1、2、3、4、5とこうつけておくな。もうしょうがないから。ね、でこれはやらないってことになってるから。なそしたら2、3、5もこれやるしかない。もうこれだけはターゲットにする。ね、ということだ。そしたらターゲットは決まったと。ターゲット決まったら次ノート作りだな。で、ノート作りができて全部書いたら、そしたら今度学習にこう入るわけ。自分で学習だね。だからターゲットを決めて、そしてあとはこうやらないが決まったんで、ノートを作り出して、だからこの勉強と、この勉強と、この勉強と、この勉強をして、要するに高力ボルトの軸力の導入はナットを回してやるのが原則でした、ね、ボルトを回しちゃいけないよと。でナットを基本的に回してくださいということですよ。これは理解できる。トルシア型高力ボルト、トルシア型高力ボルトはどんなのかというとこういうんだな。これここにピンテールついてる、ね、普通のボルトはこれついてない、ね、ここだけ締めないんだ。リグとか締めた方がいいね。ナット締めて締めないんだけど、これはね、締めたら自動的にピンがポンって切れるんだ。これはトルシア型高力ボルト、締め付けの管理がいらないんで、自分で切れてたら終わったってことが分かるわけだ、ね、というようなことで、これここがあるのがトルシア型高力。普通はこれ高力ボルト、普通のボルトは高力ボルト、このついてないよね。これだけ締めるんだよ。ということで違いが分かる。これ図面書いてあるからな、こういうところは。だからね、だからここのところはトルシア型高力ボルトっていうのはね、本締めには専用の締め付け機械を使ってよと。分かったね。ピンと専用のこうパチンと切れるようになってるよ、ここはな。で、締め付け管理がいらないと。こういうことなんだよな。それから高力ボルトの締め付けには、ね、フィラーってな、複数枚重ねてはならない。フィラーって分かんないじゃん。そしたらちゃんと図面ちょっと書いてあるんだよ。書いてあると思うんだけど、例えばフィラーってこれだ、ほら段差があるとね、接合するときに段差がある、その時穴を埋めてよと、少しね、この互い違いのところでボルト締めちゃいけないよと、同じ厚さにして締めなさいよ、その時に詰める道具がフィラーという部材を言うと、1枚だけにしてよ、ここ2枚だと滑るからな、だからこう1枚だけにしてくださいよと。まあこういうのは試験出てくるね。分かったでしょ。まあ、こんなようなことは要するに図面と見ながらこう試験の対応もやれば結構ね、あらかじめもう理解できてないこれね、ということで、例えばここはね、開先のよもり、よもりはビートの幅と埋もれたことは規定いない、まあ、規定いないのはこう3ミリなんだけど、いないなら仕上げをしなくて、仕上げてグラインダーかけてこう仕上げること、仕上げて溶接だからな。例えばこれちょっと見ておくと、ここだな、よもり板が溶接するじゃん、こう溶接こうやってバーッと2枚の板をくっつけて、これ盛り上がるじゃん、ここ盛り上がったらこのよもり高さと、これね、でこれが3ミリ以下であれば仕上げはいらないけども、よもりが3ミリを超えたらグラインダーでかけてギャーッ削ってよと、こう言ってんだな。そういうことだ、まあ、こういうことは今年出るぞって言ってるわけだ。この3ミリだ、3ミリ覚えなきゃいけないんだから、でこれ自動的に覚えちゃうんだ、覚えなくたっていいんだよって、見ただけで分かん、図面を見たら一遍で覚えんの人ってのは。だからこういうこれでよもり高さ分かったでしょ。3ミリだった、今年あ これでんだ、こう覚えた。だからどの科目も実際はどれで勉強してもできんぞ、皆さん。だから専門でなくても、だけどできるだけ専門の方が得、適種率が高くなるな、ということです。まあということで、同じようにもう一遍ちょっと変えてみると、専門道具のことを変えてみるとさ、要するにこれだな、今言ったね、これで分かったよね、仕上げたよもりって分かったわ、規定ない、これ規定ってないけど3ミリまで分かったんやな、グラインダーで仕上げる分かんない、図面見たら一発で分かるんだこれ、というふうにこうなってるので、ポイントはだから4つをだからしっかりと選ぶという、これをやめるという、ここが非常にポイントだな、学習ポイント。普通の塾じゃこんなこと言わないよ、こんなのやめなさいねってことやめろって言ってね、できるだけ勉強の幅を縮めてターゲットを決めなさい、6割取ればいいんだからな、 100% を取ってくれて言ってるんじゃないんだからな。はい、ということでいきますと、はい、次いきましょうね。はい、次問題いくよ。でこうやって見ると、はい、いきます、はい、河川です、ね、今度河川やって、河川堤防の施工だ、あ、これ盛り土と一緒だな、堤防だからな、盛り土の仲間だなってこう来るわけな。でこれ見ていくとね、で仲間ないが探すとさ、ここに、はい、3から5%、ね、横断勾配とね、ずっとここを見ていく、ここも3から5、ほら横断勾配だから、
で仲間いるな、これ11だな、あと仲間いないから234ともやるな、これやんないわけだからな、自動的にこれとこれということになる。だからこれをだからノート4つターゲット決まったからさ、ね、4つ書いてさノート作って、でこれをこう書いていけばいいわけだな、こういうふうになる。でちょっとこれ見とこうかね、3から5だとか、あとちょっと見ていくとさ、河川の掘削ではさ下流から上流で、盛り土をするときには今度は上流から下流まで、と掘るときは、ね、下から上、土盛るときは河川堤防って上から下へこう降りてくる、ね、そういうこと原則だから、こんな書いてあるからそういうことがな、同時に勉強できるわけね。でこの4番のところはね、築堤の締め固めや堤防の横断締め固めの幅を重複させる、だって締め固めの幅を重複しなきゃそこに水が入っちゃうな、だから必ず締め固め重複して締める。だからローラーでこうあったら1回ここローラーで締め固めたら2回目のローラーも重ねてここをこう締める、こんなこうねこうやって上げて締め固めたら重ねると当たり前のことを重複させる、こことこうと重複させてこう締め固めると、この間から水が入っちゃうからな、ということでローラーは必ずかけるときは重複させますよ、まあこういうことは常識的だね、ということで、こういうところはもう勉強しなくていいわけだ、ほらもうこう勾配もここと同じだよ、ほらね同じだよこれ、だからこれ3つだけでいいわけだから、これだからターゲットは3つ決まったわけ、まあ、こんなふうにやればね、別に全部4つともやらなくても同じだってやらなくてもいいわけだな、まあ、こうやって勉強すればいいと、こういうことやり方分かってきたでしょ。 で、まあ、図面書いてほらね、盛り土するときはさ上流から下流、土掘るときはさな逆に下流から上流に向かってでしょ、で図面書いてあるんだよこれな、土盛ったりする堤防を作るときはあの上から下へ土を置くんだけど、土掘るときは下流から上流に向かって、こういうのをね言葉は図面を見ながら覚える、一発で理解できると、こういうわけだ。てか先ほどのこれね、これここのこうやって書いてある、でここのとこか、ここで走、ここで1回目ローラー走ったら2回目はこう走ってくださいよとな、ここ重複してくださいよということはすぐ図面見たら分かるよ、ローラー重ねるね、まあそういうようなもん、それから その他の構造が分かんない、大体こうやって見てると図面書いてあるからな。それから次行きましょう。次は今度は道路舗装な、この道路舗装、今度は路床の施工について見ていこう。そうすると仲間探しします。仲間探しすると、ここでは石灰はどうのと書いてあるな、でここに石灰はどうと書いてある ね、 ね、だから粘土にはあの石灰が使う、それから砂にはセメントを使うとか、だから安定処理させるときはね、ほらここだな、だから砂系にはね、セメントが、粘土系には石灰が書いてあるでしょ、仲間だから1で、これで仲間ないかってここで見てる、ここな、だからここ安定が消化した後終了再混合して転換するね、でここがほら1日放置してから流状性石灰、流状性石灰ほらな、流状性石灰でしょ、これ同じ仲間だ、これ仲間は22だな、で上からないから3人、仲間いないから3人と順番に、もう仲間いないからこれで上から3人とこうくるね、だから並んだからじゃあどれターゲット、これやめると、ここな、そしたら1234だから向こうもう1234これでいいな、もう上から順番やっとるわけね、ということで1234ということだ。でこれもし1案が続くよ、113つも来たらどれか取るんだけどね、もうこれ4つということで、このターゲットはだからこれでいいだろうな、ここはだからこれと勉強するのはこれとこれとこれとこの4つね、これノートこしらえてここの内容を理解するねということだな。だから要するに粘土には石灰を、砂にはセメントをと、こういうわけだな。流状石灰で、流状性石灰の時は再混合する、もう一遍ね、一回はこれ一回で締め固めるんだけども、流状性石灰になったらこれね、あの性石灰だから小石灰に変えるんだって、性石灰で一回、小石灰で一回、二回だからやんなきゃ、だから消化のうち再混合して再転換するってね、ということで、あなるほど、性石灰だったら二回やるんだねってことで文章読んだら分かるんだよこれな、それからこれも同じじゃん、だからこれこれとこれ同じだからやんなくていいじゃん、これもこれ下げとこんでいいじゃん、こういうとこと同じこと言ってんだから、まあ、3本に絞れるね。これ相当ほら楽なとこだ。今まで分かんないことは、なんか要するに光が見えんじゃん、バッとこれ3つやらいいんだってことが分かれば、でこれこんだけだけ覚えて分かんじゃん、これね、粘土にはさあの石灰を、砂にはセメント、こう覚えればいいんだからね、もうそんなふうにしてやっていけば結構ね容量がギューッと詰まってきて、要するに何ってことは分かるわけですよね、ということです。で次行こう。でこれちょっと説明すると、ほらね、小石灰とかさね、流状性石灰とかさ、もう書いてあるんで、説明はちゃんとしてあるね、ここに書いてあるからね、
流浄せね、流浄の生成感の時はさ、ほら一回仮点圧として本点圧を2回やらんでくる、点圧を2回やらないわけですね。ということで普通のとは違う、普通のやつは1回だけで点圧をね、仮点圧、まあこのところ図面にあるの書いてあるからな、それをちょっと見てもらえばいいと。それからあと露床とはどこだとかって言って締め固めのルールを書いてあるな。土の一番下を露体という、その上に 20センチ間隔に締め固める、これ1メートルなんだけど、1メートルだけ露床があるんだけど、20センチ、5層を締めるんだな、これ露床っていうの。その下に下層露板というな、その上になってきたらちょっと両層露板とか基層とか表層とか、だから舗装はだからこの構造だ、露体、露床、下層露板、上層露板、基層、表層とこういうふうに仕上がってる。でポイント的にやると、ここは仕上げ方は30センチ以下、露床は20センチ以下、下層露板は20センチ以下、同じだな。だからここは15センチ以下、10センチ以下、10センチ以下、だから一層の仕上がりやすさって決められてるんだ、これよく試験でんだな、ここに書いてあるから、こうやってね、よってこういうふうにしてやれば、これ参考だ、どこの試験出てないけど、ひょっとしたら出てくる恐れがあるやつをこうやって要点として書いてあるな。だから次これもないだな、舗装、今度さっき言ったな、舗装、露床と露板が必ず出てくる、露板のところね。で同じように仲間探し、あ、いません、どれも見えないので5つ書きましたね、やめます、はい、ここね、ここだな。そしたらこれで同じだな、流度調整調方法では、75mm の振りをできるだけ少なくするとかさね、それから上層路盤の安定処理の骨での再流径は 40mm 以下ね、で下層路盤だったら 50mm 以下、ね、書いてあるか、そういうのね、まあそういうところをずっとこう石灰安定、セメント安定処理比べて、これ石灰はね、これは9日、これは7日だな、安定処理7日に比べて強度の出現が遅い、養生期間が石灰の方が長いと、こうやるな、ね、いうこと。それからあとは流度調整路盤の水の含水を水を含むときは晴天を待って、晩期乾燥、要するに乾燥させんねん、天然で自動的に蒸発させて乾燥させる、そういうのを晩期乾燥ってね、みたいなことをね、要するに覚えるだけ、ノートに書いてしっかり整理して、これね、読むまま覚えてください、こういうところしっかり読まなきゃいけないよ、読むことによってね、自分の知らない知識が入ってくる、必ず読んでください、これ自分でターゲットって決めた問題、必ずここ読んでください、いいですか。まあ、こういうふうにして、まあ、引き読めないことは、A、B、自分で決めてやっていく、ポイントアップ違うだけだよね、同じことです。でちょっと図面だけ見とく、何かあるか分かんないか見とくと、例えば石灰安定処理工法ってどんなのかとか、セメント安定処理工法ってどんなのかとかね、ちゃんと説明がついてるから、ね、ここである程度もう理解できちゃうんですよな。そして、まあ、今年は多分出ないと思うけど、リフレクションクラックというのがあってね、こういうのも知識として覚えておいた方がいいな。下が非常に硬い、セメント安定処理みたいな硬い時にね、ここの硬いところのつなぎ目のところは、ね、その上に表層とか基礎にクラックが入るんですよ。それリフレクションクラック、下層路盤のせいで、下の層のせいでひび割れる、表層が割れるのをリフレクションクラックと言って、そのためにはここ応力がね働くので、応力緩和層というね、そういうものを設けていくわけな、そういうのをここに応力緩和層というシートなんかを引いてやっていくという、それがリフレクションクラックといって、下が硬いつなぎ目が割れることによって生じるひび割れをリフレクションクラックという、それを阻止するためにはそこのところつなぎ目のところに応力緩和層を設ける、まあそれ対策だ、こっちはな、まあ、そういうようなこと、これの意味はと対策、まあ、こういうご整理されているのでしっかり覚えてくださいね。はい、それから次、まあ、これもでもないので、もう自動的だな、こうやって、はいこれってもうすぐ出てくるな、で、はい、これ書く、これ勉強します、こうなるわけだな、ね、でここのところを見ると中温化技術ね、中温化技術は何かというと、アスファルトは180度とかので温めなきゃいけないわけ だ、それを30度ぐらい下げられる、ね、そしたらこれは温度が下がることができる、下がるとですね、これは大気汚染を防止することができるので、だから30度まで低減できる、ね、ということで中温化技術という、そういうね、そういうような混合台を入れてあげるというような、それから各層のつなぎ目、つなぎ目の位置は上層を重ねちゃいけない、同じだ、鉄筋と一緒だ、つなぎ目を重ねちゃいけませんよとね、いうことだ。それからローラーの締め固めは、これね、これ覚えなきゃね、低い方から高いを締め固めね、低い方から高いを締め、ね、高い方が来ると土流れちゃうから、土じゃなくてアスファルト流れるからね、低い方から高い方へこう締め上がっていく、だから側溝の方からこう締め固め中心に行くとね、いうこと。それから発電圧はロードローラーでね、ヘアクラックってね、短いクラックが生じるんだな、横方向に。でこれを、
できるだけ温度低くする、ね、これを防止するためにはね、あの発電機でロードローラーでね、部屋が生じない限り高く、だからあまり高すぎたら部屋が生じた、これは温度を下げなきゃいけないね、まあ、だけどできたらこれが発生しないんだったらできるだけ高い温度のいいよというようなことが、まあ、書いてあるな。ちょっと見ておこうか。そうするとつなぎ目は重ねる、だから縦、これは横方向だな、つなぎ目は重ねてないでしょ、これ1メートル離す、こっちが15センチ離す、だから、縦継ぎ目は15センチ、横継ぎ目は1メートル離す、お互いの継ぎ目はね、まあ、そういうことは書いてあるわけだ。図面見た方がいいね、それからまあ走り方だ、低い方から低圧方向、低い方から高い方向かっていけと、ね、速攻の方からはだんだんいけないで、こういくんじゃないやと、こう締め固める順番はこう上がってこう上に上がっていくんだよと、まあ、そういうことはここに書いてあるわけな。それから締め固めの順番もちょっと書いてある、初めて学ぶ人に、ロードローラー、ロードローラー、タイヤローラー、まあこんな組み合わせでいい、ね、継ぎ目点圧、発点圧、二次点圧と仕上げる、発点圧は最初じゃないんだよ、継ぎ目点圧は最初じゃない、これよく試験出てくるな、継ぎ目点圧、発点圧、二次点圧、仕上げ点圧、順番いくんだよ、まあこういうところはまあ、ちょっと見ていただけど、温度も書いてるな、大事な発展だと思うのがよく出てくるね、はい、それから今度はダムの骨、ね、はい、ダム取る人、ね、ダムの修理と基礎とかで、仲間探し、おりません、はい、おりませんで、はい、こう入れましょうと、こう動きますね、で、これも一緒だ、よく読んでね、ステージング工法とかさ、ステージング工法ね、それからパッカー工法ってあるんだけど、ステージングパッカーとか、ステージングって上からこう入れていく、パッカーって下からこう固めていくと、まあ、両方あるわけね。それからあとはここのね、RCD 工法ってね、RCD を敷きない、これ順番な、施工の順番は書いてある。これ図面見たら分かるかな。それから仕上げ掘削、ダムの仕上げ掘削ね。これは即掘削が終わったらね、仕上げが終わるのしばらく経ってからね、連続して掘削すると よくありませんよ。歪みが残るからな、よくいけませんよ。それからあとはロックフィルダムね、岩で作るようなやつはね、これはブランケット、グラウチングしてください ね, ね。ブランケットにグラウンス。というようなことは、図面見たら分かるからね、意味を。ちょっと見とこう。そしたら、例えば、RCD 工法ね、どうなるんだけど、まずはこの外部コンクリート、ね。それからここ、内部振動機、内部振動機でこういうのを締め固める。ね、その次に、この RCD コンクリートね。どんなコンクリートかって、非配合、超固めるコンクリートをやって、ね、振動ローラーでこう締め固める。ね、ということだ。そして、それが終わって、振動ローラーでこう、ね、締め固めて、そして今度は境界部を締め固めてい、きますよと、まあ、こういうまあ順番だな、まあ、こういう順番みたいなのがこう試験で出てくるんで書いてある、図面で説明してあるわけね。それから先ほど言ったロックフィルダムのね、何かというと、この、グラウチングだな、 これ監査炉とか言って、ブランケットグラウチングでこうな、ここでグラウチングをここですね、まあこんなところは書いてある、写真像に、まあこれのところ説明はちゃんと書いてあるからね、理解をしてもらうということです。さっきほど言ったようなグラウジングステージングってね、だからこれは上から順番にこうね、こうくるのはこれはものと、それからもう一つはパッカーのように下からこう上上がっていくの、まあ両方あるよということを図面で示してあると、こういうことです。でかついて今度はですね、海岸ね、海岸へ通る人ね、海岸堤防の護岸と、でずっと見ていくと仲間がこれだな、ここのね、ここは海岸堤防の海岸堤防、あ、ここか、海岸堤防ね、海岸堤防ね、仲間がここにいて、でここの次これは、ここにも仲間いるね、離岸堤、3番は離岸堤だな、こう仲間がこういるわけね。そしたら仲間がこういて、そして、これは、あ、2番、これなんだ、関係者邸か、関係者邸、関係者邸ね、名護はな、関係者邸、まあこう仲間がこう、いるわけにというね。まあこういうことで、じゃあこれはまあやめてね、4号番号をつけてやめて、まあ、このうちから敵機4つ選ぶと、こういうことだな。まあ、これどう選んでもいいです、4つだから、まあ、もうこれでもいいかな、これ4つ選んでもいいし、これをやめたんだ、ここからこれ4つ選んだ、ね。だからどれが選んだかどうだってことないんですよ。これね、まあ、一応自分なりのルーチンを決めて、自分で決めてくれたけど、私はだから基本的にはこういう考え方でやってると、4つ選ぶんですね。
ということで同じようにこれここね4つをこう取って234やってこの4つの項目だけを学習していくとこういうことだな。この辺りを整理して同じことだな。だからあとは読んで離岸堤の施工は上手とか下手とか上手っていうのは何かというとこれ川砂が運ばれてくるの侵食だもんな。砂がどこから来るかと川から来る。だから一番上手は川な。川から下手ってのは川から遠い方からとこう下手ってのはな。遠い方から川へ向かって成功しなさいとこう言ってんだな。この離岸堤やるときはね。まあそんなところは中心に学習してるこういうことだな。そうするとさっき言ったな海岸堤防ってのはこういう構造してます。ここに止水溝があって基礎溝があってね根渡み溝があって表乗り復興があって昭和溝があって波返し溝ねパラペットだな、それ停滞と言った、まあ、こういうような言葉はよく試験出てくるのでこの辺りで理解しておいた方がいいよと図面で書いてあるわけね。それから離岸堤って何かというと大体ここから大体5メートルぐらい岸から5メートルぐらいのところに、ね、ブロックを積んでさ海岸が砂が減っちゃうの時にねこうやってこういうところにここブロックで置いてここ砂が流れてるからね流れた砂を取り込んでこう溜めていくわけだな。これ下手川って書いてあるでしょ。こういう上手って川がこっち流れてるってことだな。川がこうな川から砂が出てくるんだからこうなだから上手側からこう作っていく時は下から作んなさいよとこう言ってんだよな、まあ、こういうところだとこれトンボロって砂が溜まることをねということで海水浴場なんか保護の波のことやってあるわけだな。それから関係者ってね、緩い傾斜、1対3より緩いの。で、ポイントはここだね。ここの勾配をどっちつけるか。水をこっちへ流すのか、こっちへ流すのか。これこっちだ。こっち流す。これよく試験だよな。まあこれ2から 5% つけるんだけど、こっちへ流す。水をこっち流す。陸側流しなさい。ここへ流しなさい。ここへ。こっちに入れちゃいけませんよ。で、ここ水入っていっちゃうからね。こっちの網はこっち流す。まあこんなところがポイントになってるね。それから今度はですね、今度鉄道ね。鉄道の路盤構造でこれも一緒仲間探しをずっとして、これ150150ね、このここだな一体と接続採石採石路盤か、ね、採石路盤と採石路盤があるこれ1とあとないから、あと順番4つねということでこれ探していくと1234つと 1やんないかなこれやんないかなこれ4つと。でこの4つを1、2、3、4つやると。で、これだけを勉強していくと。ね。これ順番にこう勉強していく。で、これもそうだな。流と調整されて、直後にプライム構造する。あ、これと同じことだ。じゃあ、こういうとこ一緒だ。これもやらなくていいじゃん。じゃあ、これだけターゲットにすればいい。まあ、こういうふうな感覚になってくるね。で、やればいいと。同じようなことこれ、ほら。ね。ターチにプライム。ね。ターチにプライム。一緒だ。同じもんだ。1個やればいい。だからこっちだけ勉強すればいい。これとこ3つだけ。もう勉強したらよろしいとこうね。ということのルールになるな。ちょっと見とこう。まあ鉄道の構造はこうですね。横断勾配 3% よくてね、欧米で全面で見て 3% の勾配ですけど、まあ、構造的にはこうなってますよね。で、あとはですね、ここのところな、路盤にですね、切り戸する場合と盛り戸する場合がな、盛り戸、だから鉄道はね、よく出てくる盛り戸と切り戸によって、この排水層が、路障で切り戸した時は水が出る恐れがあるんでここに排水層で、ね、砂の層を設ける。で盛り戸した時はもうほら自分で盛り戸してるか分かるから水が出ないことはだからその時はそのままこう施工していけばいい感じでしたね。ここもそうだなということでコンクリート路盤にする時これは土路盤にする時ということで、違うんでここはやっぱ一緒ですね。こことここは同じ施工しなきゃいけない。中身違うのはここはコンクリートでやるのか要するに土でやるのかの違いだけだなということになります。まあ、構造的にはこういうふうになっている。それから今度は下水道ね。下水道これ今のは環境と施工の構成方法。今ね下水道もう風化しちゃってるからねもう古かったから取り替えないよ取り替え行くしに出てくるんだな。でバッと見てみると反転で反転工法反転工法反転工法でしょ。一番な反転工法反転工法反転工法であと見てみると中間いないけど中間見てみるとこうな要するに水面接合また環状接合こっちも水面接合で環状接合ですね。そういうとこ中間こういうとこ中間2番あと中間いないから上から3、4とつけていくし3、4と中間いないからな3、4そしたら上から4つだけ勉強するんだからこっからこう来てこう来てこう選んだらおしまいだからここだけ勉強すればいいと
これが今年のターゲットということな。でこうちょっと読んでみると、砂又は採石基礎は合成環境の設置の基盤が格子地盤の場合に採用するということで、これは構成というのはです、鉄筋コンクリート管だとか等間だとかというやつなんです。それに対してたわみ製っていうのはですね、ダクタイルだとか、まあ、そういうその交換だとかね、それから塩ビ管とか、まあ、そういったのをたわみ製っていうのは、それで交換というのはですね、コンクリート関係になったら土関係だな、まあ、そういうものは格子地盤に採用しますよということをこれ実際上やっていく。だから、これやらなくていいんだ、あ、いけないいけない、これ一番やんないんだから、一番やんないからな、そしたらこれはこれもやんないんだから、これだ、あれあれ、ここだ、これとこれとこれとこれだ、あ、いけないいけない、一番やんないな、これここ入っちゃってるからな、ということでこれ入ってるから、ここ、これとこれとこれとこれ、これを勉強するとね、ということで、まあ同じもんだ、こういうところと同じだわ、ほら、ね、これ勉強しなくていいわけだな、こう同じだわ、これ。そしたらこれはだから、これとこれと3つだけでいいんだよってなるんだな、これ一番いらないよ、これ。これいらないな。だからこれとこれだけ勉強すればいい。というふうなルールになって、わかる。ちょっと図面見ておこうか。な。そうすると、構成管理、反転構造、これ出てたな、反転構造。ということで、勉強するときは多分これ出てくるので、こういったように反転工法だとか形成工法概念として、だからちょっとして自分で勉強するのメモなんかしておくといいかもしれないね。そしたら、言葉の対応関係で反転関係、これは出ないってことが分かってるんだ、だからこの下の3つをちょっとパラパラと読んで目を通しておくというところは大事になってくるな。それから先ほどの水面接合とかって何かというと、ここのところでね、ここ水面接合って水面を上流の管と下流の管の水面を揃えるってこと、これ水面接合、これ計算が非常に面倒なんだよ、計算がね、なかなかこれをほとんどやるところはありません、実際上はね、計算面倒くさいからね。ということで今何やってることは環状接合、これが一般的な方なんですよね、環状接合だけど試験だからこれでかこれかやんなさいって言ってる、ね、実際に行われてるのはこっち側が多いよね。ということで、この面を揃える、ここの面を揃える、ここの面、ここの環状一直線、まあ、これ水ほら安全流れにしたい、水は下に流れるからね、これはもう均等にきれいにさーっと流れてるけど、こっち側は少し段差ができても流れた時にね、下は降りすぎてるから降りるからね。ということで、まあ、こんな風な感じになって、水面接合か接合するときは環状接合でやんなさいよとね、ということです。まあ、その辺のところはだから見ただけで分かるね、鑑定接合ってそこを揃える、これは地盤の地形が変わってるとこういう方法もあるわけね。だからこう右回りになってのところだから環状接合、上の鑑定接合のいいわけ、こうやってマンホールだったらこうやった方がねいいわけだよ、こうやってやった方がこう流れるわけだな。ということで必ずしも鑑定接合ばっかりでね、平地だったらということで、普通平地だったらこう、まあ、地形によってだからいろんな形のものがありますよと、こういうわけだな、まあ、そういう点に注意をしておこうということになります。以上で専門道具を終わることにいたしましょう。はい、それではですね、続いて今度は土木法規の方に入っていきましょうね。ではまず一番最初に出てくるのはね、こういった労働基準法というのが出てくるね、労働基準法、これについていきます。それからその中のでも労働契約ということなんです。さあこの中でも知らないと、こういうことを始めましょうね。そうするとここでまず仲間いないか探しいたします。そうすると仲間これ全部いないんですよ、これね、ないんですよ、全部同じもので出てね。そうするとこれは1番で、これは2番で、3番で、4番、5番と一応つけておくね。そしてルールに基づいて R3 連動はやらないということですので、これは除去する。あとは自動的に残っているのが2345と、これこんだけやるということで、これを4つにノートにまとめて、そしてこれですね、これ、それからこれ、これ、これとね、この4つをですね、やっていくということになります。で、ここではですね、例えば2番のところで見てみますと、就業規則というのはね、これは要するに労働基準法とこれよりかいい基準を作らなきゃね、ですからこれは最低の基準ですから、労働基準法ってこれよりか高いんです。だからこれを、各会社はこれを決めなきゃいけないね、いうことです。そしてこれ契約するときは、労働契約をするときはこの基準を超えた内容でやらないと無効ですよということで、労働基準法最低ですから、だからそれより高いのは
就業規則ということで、まあ、だからこの環境理解書、労働基準法が最低で、それこっちが高い、まあ、そういうことで、これ以下だったら無効ですよと、契約がね。2つ目はこれは時間の問題、労働時間ね。要するに残業させた場合は、2割5分以上の5割以上、この範囲の中で割増賃金を払いなさいよということですね。それから休日はね、要するに一月にですね、大体 4週間で4日、一月にだから4日以上ね、与えるようにしなさい。まあ連続してもいいし、毎週1個ずつ日曜日休みにしてもいいとね。だから契約、これね、もう3年を超えちゃいけませんということでね、まあ、こういうことを要するに整理してノートにやっていけばよいということですね。まあちょっとそういうところの関係の全面ですね。労働契約基準ね、ここそれから労働時間は1日8時間、1週間で40時間以内です。休憩時間はどうするかというと、6時間を超えると45分、ね、8時間を超えたら1時間以上、休憩取んなさいとね。それから、休日っていうのは要するに4週間通じて4日以上与えて、だから連続して与えてもいいし、毎週与えてもいいと。まあこういうルールになってるんですね。あとちょっとこういうところちょっと読んでおいてもらうということになります。それからその他ですね、この就業規則だな。これ10人以上使用する人はですね、事業者は届け出をしなきゃいけないですね。行政官庁に届け出ると。まあこういうところはちょっと重要なポイントという。書いてあるな、就業規則が一番上ですよとね。労働基準よりも高い内容にしなきゃいけないよね。まあこういうところ、まあ労働協同組合ですね、これね。との関係よりか、さらに一番高いと、これが一番高いですね。これを以上の契約をしなきゃいけないというイメージを作る。で、これは何かというと、10人以上だったら求めないよね。この関係性質、こういうことだな。だから今度はですね、労働安全衛生法ね。これはあの解体の事業の職務分担ということですね。で、これも同じように、何を内容分からなくても、ね、一番仲間探しにいたします、ね。ということで、これが一番。それから、ここもですね、事業者が行う。事業者が行うことだな。ここも事業者が行う。ね。ということで、事業者が行うことを3つ書いてあるの。これ仲間だな。仲間。2番目のところね、これ技能講習。ね。ここも技能講習。で、こういうところは仲間です。ここも技能講習。ね。ここも技能講習。まあ、そういう技能講習の仲間はですね、ここが、まあ、技能講習を使用したものが作業主任者に選任されるとね。作業主任者ね、選任されると。ということは、ここも作業主任者だな。作業主任者される。ということで、これ2番、全部あの作業主任者の問題であるんですね。それから次は3番目で、この作業区と、ここのところは3番目になって、そして次は4番、よくしてないよね。そしたらこれやらないんだからな。これやらない。もうやらない。やらないね。ね。そしたら自動的に、これと、まあ、2つ別々やってもいいけども、まあ、3つもやるのはあれだからで、まあ、1個やめてね。これと、これとこれと。ね。これやらないわけだから。だから自動的にこれがターゲットとして、これと、これとこうなってくる。ね。で、これをだから、ノートに書いて、ね、ここの対応するこれだな、この時テキストをここを読むな、それからここのとこ、このもともと同じもんだけどな、これね、ということでここもこれも読むとね、そして34ここだな、こういうところを読んでいくとね、土留め四方向の切り割り続ける時は特別教育をいりませんよと、こういうことな。それから塔の建設が300メートル以上の場合は、これは労働厚生労働大臣に届けるね。これが低いときは労働基準所長のところに届けてればいいと、まあ、こういうような関係になって4つだから整理した。これだけはだからここのポイントということで整理した。ということで例のね、項目を4つ決めたね。決めたら R3 は省くとね、いろいろと省いて、そして4問を書いてノートに作ると、ノート書いて、そしてこの各項目を勉強して、そして要点、最終的にはこれを覚えていくと、ね、この枝を整理して覚えていくと、まあ、こういうルールでやっていけばいいということですね。だから次に今度はですね、まあ、これのところ説明でね、解体するときの注意事項、事業者は注意事項ね、ということで、高さ5メートル以上のコンクリートを解体、まあ、このときについては、まあ、作業主任者を選任して、こういうことをしなきゃいけないよというようなことを詳しく書いてあるから、これは自分で勉強していただくと、こういうことですね。で作業主任者の職務ってね、作業主任を行うことと書いてあるな。要するに作業を指揮することね。
不良品を除くこと、ね、安全保護棒だ、まあ、こういうのかぶってることをね、これちゃんと監視しなさい、まあ、この3つが仕事がこの人の仕事をせず作業しないじゃんね、まあ、こう書いてあるわけ。漫画で見た方がいいな、こんなん読んだと分かんないから、不良品除く、ね、直接こうしなさい、指示する、ね、帽子かぶってるよと、こういうことだな、これをやるのが作業主任の職務だよ、分かるね、読んだだけじゃ分かんない、だからズーム見た方が分かると、こういうことだな。それから次、今度は建設業法の入ってくるな、建設業で、これは建設業さんの資格だな、管理技者とか主任技者とかいうね、それから下請けがどうだか元請けがどうか、そういうことを決めてるのは建設業法だからな。でまだここで技術者と技術者制度とこの浮世絵関係のことをやりましょうと、こういうことですね。でこれで分からないけどね、分析していこうということで、まずはこれが一の仲間だな、仲間、建設業者が行う、事業者が行う、ね、だから要するに下請けの契約を主任技術者、管理技術者でなく事業者が行うと、こうだな、下請けの方に同じことが出てくるんだよ。下請けの締結は主任技術者、管理技術者でなくて行うのは事業者ですよと、まあ、建設業者やるんだ仕事ですよ、だからこれ主任技術者とか管理技術者はそういう仕事しないんだよ、これは違うんだよということが一番だな。それからあと見たら2、3、4だから、これ見ていくとこれ1個足りないのね、こことこう、ほらこれやるでしょ、もう選ぶときにね、こうもう1個選んでこなくちゃいけない、これ間違え、こういうの間違えた、5番だな、1、2、3、だから2、3、4、5とこれやるしかないということで、この今年のテーマはこれと、これと、それと、これか、これとこれかな、この次のこれだな。まあ、こういう項目をですね、4つ選んで、そしてこれにノートを書くと、この4つをノートに書くとな。そして、ここのところに書いた内容はこれだな、この要するに、下請け契約の請負金4000万を超えたら管理技術者を選任する。だから管理技術者っていつ選ぶのって、下請けに4000万出したら選ばなきゃいけない、事業者はね。ということな、それからあの主任技術者とか管理技術者現場代理、これ兼務できるよと、ね、この人がこれあの現場代理になってもいい、管理技術者も現場代理になれるよと、これなあの兼務できる、これ別に選んでもいいんだよ、現場代理人としてはいて、普通は大きい現場現場代理人がいて、その下に主任技術者管理技術者がいるわけだな、だから、これは兼ねることはできますよとこう言ってるんだな、それからあとここのところだな、管理技術者を置くのは発注者から直接建設工事を受けた業者ですよということで、誰が管理技術者を置くかというと、発注者が直接受けた。だから、いくら大きな工事でも、下請けの時は管理技術者いらない。管理技術者というのは、発注者が直接受けた時だけにこれが管理技術者を置くんだ。な。ということで、発注者が自分が直接受けてなければ、どんな大きい工事やってても、これは管理技術者いない。管理技術者の、だから一つの大きな現場は何十億だっても一人しかいない。管理技術者で。それが皆さんが狙ってるわけだ。皆さんやろうとしてるのは、ここをやろうとしてるわけだ。な。それはこの試験だからな。ということで、そういうことで発注者が直接仕事をして4000万円下請け出すときに管理技術者というのは選任されるんだよということはここに書いてよく出てくるな。それからあとは競争入札の場合はね、工事内容について入札前にどういう工事という内容を提示される、当然のことだね、まあ、この内容だからね、ノートに4つこう書いて、そして覚えるものの4つを書いて、そしてそれの学習をこれやってやっていくということだな。こういうルールでもって、ルーチンに従って学習していけばこれもできるということだな。まあ、そういう手順です。それから今度はですね、まあ、中身見てるとね、だから土木、建築とね、それから建築と土木、それ以外と2つに分かれてるの。で建築はこれな、だけど土木はこうやってな、こうなってるね、こうなってる。だから土木の工事の場合は4000万以上、これになった時に専任の管理技術者を派遣しなきゃいけないとな。ここだけはこう試験で出てくる。いうところがポイントになってくるな。それから、今度は主任技術者管理者職務な、何すんのと、この人たち皆さんね、合格したら何しなきゃいけないかというと、これは施工計画を作成して工程管理をして、そして品質管理をして、そして労働者のですね、指導監督を職務を行う。だからポイントは主任技術者管理技術者って何するのかというと、工程管理、施工計画を立てて工程管理して品質管理をして、そして指導を監督する、労働者の指導を監督する、これが管理技術者の仕事ですよ、こういうことだな。で、これになるためにはしっかり国土交通省の行う講習会を受けなきゃいけない、合格したってこの講習受けないとダメよと、だから一級の土木施工管理技術になった人はこれを受けて初めて管理技術者になれるわけだな、指定講習を受けないとなれない
ってことで皆さん合格したらその年の院長指定講師来るからそれを持って講習受けた。そしたら管理技師になれる。一級だけ持ったってなりません。これを一級取って講習受けた人だけがこの管理技師になれるんだよ。いい？だからまずは骨格指定を取らないと受けられないからこれな。というルールになっていることを理解しておいて。はい、それから今度道路法だな。道路法。道路工事してするときにどういう手続きがいいのか。ね、土木工事に大きい荷物を運んではするじゃないですか。そしたらその特殊車両って言うんだな。そういうのを通すときにどうするんだ。普通の道路は別に2トンとか3トン運ぶときは問題ないけど、15トンとか20トン運ぶ、35トンとか運ぶときどうするんだと。幅の広いものを運ぶときどうするんだ。やっぱり道路法に基づくことを知ってないとだってできないわけだな。そうすると道路工事だとか特殊車両、こういうことをどうするかということを管理人者として知ってなきゃいけないということが試験に出てくるということな。じゃあ何が出てくるか分かんないけど、とりあえず上から分析していこうと。これはな、仲間探し、はいこれ仲間、はいこれ仲間な、はいこれ仲間できた。であとは順番に同じものないから、長いから上からこのまあ2、まあここは2かもしれないけどね、ここは3はほらもともとやらないからさ、こうな、ある3も最後なくなるから、だからこれやると試験出てくるのはさ1,2,3,4 だから出てこう、あと次ここもと同じなんだよ、これほらな、重量が増加せず交通に支障がなかったら許可、再許可を受けなくていいとね。重量が変わらないんだったら形が変わったって別に届けてなくていいと、こう言ってんだな。でこの2番のところもここ同じこと言ってんだ、ほら再許可不要だでしょ。ということで学習するのはさもう将来もな、これやるのないから、だから、まあ、これ学習するとすればこれやこれ、これはだからこれと1,2,1,3,4 こうかな、まあ、これでもいいわけで学習するの。こういう学習仕方を、まあ、例えばターゲットの4つだけ選ぶんだからな。ということでこれがだからターゲットに例えばなりますよと、ね、これはターゲットになるよと、ね、これ多少ずれた点に人によってはここの番号付け方は、ね、多少変わったって問題ないんだよ。でもこういうルールさえちゃんと学習していけばできるようになるからね、ここの付け方は自分でやってください。でこの AB と書いても先ほど前説明しているように、こっちは自分で想像するやつをこう書いただけで、ここは別に重要なわけではありませんね。これ自分でだから R3 連動を除くので、だからこんだけだけが4つが選んでくると、こういうことな。で覚える項目はこんだけだけだよな。いいでしょ。例えば特殊車両ね、大きな自動車を通すときどうするの。これは要するに通行するいずれかの道路管理者だ。ただ国道と県道と通るじゃない、だからいずれかの道路管理者だから国道と県道とか通っていくときに国道にも出す、国道の道路管理者にも出す、それから県道の道路管理者にも出す、そんなにいらないんだ、いずれか一つでいいよと、これは、ね、どっちでもいいんだということな、そういうこと、ここ。それからここな、重量が増加しなかったり交通に支障がないなら再許可を受けなくていいと、工事するときね、道路工事の工事するときに許可いらないよとかな。それから特殊車両の通行許可証はどこ置くかというと、特殊車両に据えていくとこなくちゃ、許可証どこ置いとくか、事務所置いといたらダメだ、車なんか置いとかなきゃいけないな、据え付けとかなきゃいけないな。それから掘削した土砂、これ層ごとに土砂締め固めよう、30センチ、層ごとにということ、30センチごとな、土木工事、道路工事やったら30センチ以内ごとに土を締め固めなきゃいけないよと、まあこういうルールが今年はだから出るだろうと、こういうな、これをだからノートに書いて4つ覚えて整理していくと、まあこのルールは変わりませんね。はい、それから次行こう。あとこのところ道路ね、締め固めっていうのはさ、こういうランマーとかでさ、ね、下は30センチ、普通地盤は30センチ、路床締め固めるはね、路盤は15センチ、こうやって上上がってくるほどさ、ね、工事していくと、下水やったら下から順番に上がってくるよね。そしたら何層ごとに締め固めるか、まあこんな、ここまでは法規は出ませんからね。こっちがですね、特殊車両制限で、特殊車両って何かって、この基準を超えるやつは、な、重さが20トン以上だとかさ、長さが15メートルまで運ぶとかさ、高さ 3.8 メートルを超えるの、トンネルがこうなってるからな、3.8 メートルを超えるの大きい荷物を運ぶときだな、まあ、そういうようなルールが、あるいは重さで言えば20トンを超えるやつ、ね、長さで言えば12メートルを超えるのとかさ、ね、まあ、そういうこのルール、高さで言えば 3.8 メートル、これを超えるような、車両制限で決められた範囲を超えるようなことを、まあ、特殊車両って、これ運ぶときはだから道路管理者に、その通行許可を得なきゃいけないな、ということだ。で県道と国道を通るときでもどっちに届け出てもいいよと、まあ、そういうことは今年の道路の重要なポイントということになるわけだな。いいでしょ。それから今度はですね、騒音規制を、これはね、皆さんいい、これはね非常に簡単、
ここだけは絶対通らなきゃいけないよ、ね、だからホーキーあの8台得意だけど、この騒音規制法と振動規制法は、ね、2つあるんだ。これもう非常に簡単だから、ここはもう絶対通らなきゃいけない。だからこれは取れるので、ホーキーは割合ね、リラックスして向かい6割取れると思う、ここのとこね。ということでちょっと見ていこう。そしたらずっと見ていくとさ、なぜ1位ってみんなほとんど一緒なんだ。これほら1位、同じ内容出てんだよな。だって特定建設作業に該当しないでしょ。でここで見たら、規定法上該定、作業でないとかさね、何や50m なら特定さんであると。特定建設作業かどうかということを聞いてんだみんな、ほらね、みんなそうでしょ。で、まあ、全部特定作業だったらどうすんのっていうことな、そいつを記載する必要はない。これみんなこうなったらほとんどでも特定作業のことだけなんだよ。どれやったっていいんだよ、もう変わらないんだ。これやんないことは確かなんだけど、そしたらもう4つやられんだよ。1234な、1234、もうしょうがないけど4つ選ぶというと、これだけ今年はターゲットこれということで、もうこういうね、1234ね。で一番ポイントはだから、騒音規制法上の特定作業っていうのは、この作業を特定作業ということを理解すればもういいわけ。圧熱式はこれは違うんだよな。バンバンと打ってさ、音が出るやつはそうだけど、圧熱式って圧力でギューッと押していくわけだろ。そんな音しねえんだ、これは。だからこれ違うよと、こういうわけだな。だからこれはそうかどうか、多分これかどうか、そこまでよく出るのこれだな。例えば削岩機ね、1日50メートル以下ならばね、これは特定化にする作業じゃないんだよな。この範囲なら以下ならね、特定作業になっちゃうんだ。これを超えたらもう音ほら遠く飛んでいくじゃない、ね、だから1日50メートル以内でしか動かないんだったら特定検査、1日50メートルを超えて60メートル行くような仕事、これは届けてなくていいんだよ。だから50メートル以下なら届けてるよと、まあ、この辺のところが試験出てくる。だからこれ何回だからポイントもここだけだよ。だからこの4つやればもうかな、今年は取るからな、ここのところ取れるから、しっかりノートとこしらえて、ここの項目、それから届けたな、特定検査での届け出は施工者がね、7コマ目に市町村に届け出るよと、まあ、これはいいでしょうね。で、どれが特定検査作業どうでないかということをしっかりノートと区別すれば、もう一発でここを解ける、もう変わらないことができます、ここのね。そういうことでちょっと見とこうな。ほら境界線上でさ、このどこで測ってるか、境界線上で測るんだ、工事の境界線上、ここで 85dB 以下だったら OK と、ね、でこれを超えた時は届けてなきゃいけないと、こういうわけだな、騒音規制の基準値だからね、ということでこれはこういうものだから、だから工事する時は必ずここで 85dB 以下にしなきゃいけないよと、この人はね。だからこの敷地どこで測ってるかというと、敷地境界敷地現場敷地の境界線上で測って85以内に収めなきゃ、そうしないと、市町村長からお前うるせえぞってこう来るわけだな、それ注意をされるという。ということで、作業の届け出は施工者が市町村長に届け出るとね、まあ、こういったところはよく出てくるので、注意しようと、こういうことで。次行こう。でから、こういうことだな、特定建設作業で何かと書いてあるの、これはやっぱオベレゲンだから、ここのずっとね、ここどれが特定作業かね、食い打ち機、食い抜き機とかね、これまあこれね、全部覚えなくても食い打ち機、食い抜き機違うもんだけど覚えれへんねん、覗くの除外だけだからね、圧入式だでしょ、さっきやったの門剣、門剣ってハンマーだからポンとな、アースオーガーと併用するの、これはだから覗かれるね、まあこれも合わせてセットして、あとはもう大したことないよね、整理して覚えてくださいということです。以上で、法規の方を終わることにいたしましょう。はい、それではですね、今度は施工管理に入っていきましょうね。これ必修になってきます。でこれもね、パターンは一緒ですよ。ということで、まずはですね、共通工学ね。だから、施工管理の中で共通工学ですね。でこの測量、ね、トータルステーション関係。これ見るとね、もう測量で出てくるトータルステーションはどうするのってのばっかりなんだから、ほら、ね。だから全部トータルステーション。トータルステーションね。でもトータルステーション、でもトータルステーション、トータルステーション、トータルステーションどうするかということは大体試験の中心であると、こういうことですね。まあだからどこを勉強してもいいんですけど、まあこれは違うところはここだけ1個だけあるからね、ここだけだから、これはほら平面直角座標系ってな、平面直角座標系っていうのだけ1個が違うから、これを中心にしてこう4つ選ぼうと、もうこういうふうにね、これはやらなきゃいけないからね、ということでもうここやらないわけだから
そしたらもうついでにこれしようということで、これどうでもいいんですよ。まあとにかくこれをだからポイントにあげようと、これをね、これを4つにしようということで、距離測量を行う気象はトータルステーション整地した、どこで測量気象観測するかというと、トータルステーション設置したその位置の温度気温を測って、圧力気圧を測ってくださいと、こうやるかな。でここのところはね、鉛直の方向の距離の測定を全て採用して、平均値を採用する。ここも同じような平均値を採用する。だから測定したらみんな平均しなさいと。ね。ということです。ね。それから、ここに書いてね、トータルステーションの各種の補正を行う前に、角度を表示する。それから、あとここね、ここはちょっと違ったもんだな。これ図面見ながら説明した方がいい。この平面直角座標というのは、これはね、地図なんかみんなこれに基づいて、日本はやってるわけ。だから工事するときもこの図面に基づいてやってると。こういうことだな。ちょっと見とこうか。まあトータルステーションってこういうもんだな。トータルステーション。これね、角度と距離と斜距離測るね。水平距離は計算して測るんだよ。水平角と延長角とこのかけてね、コサインとって水平距離を出したんだわね。だからこれ測られない。水平距離測る。斜距離が測れるな。角度が測れる。これで計算して水平距離出してるんだよな。というのことだ。で、ここでね、ここのところだから気象観測がここで行う。この地点で気象、この時のここの地点の気温と湿度と圧力気圧を測定すると。まあこういうようなルールになってるね。で、まあ、構造はまあこんなんです。これはまず自分で勉強してやってもらったらいいよな。で、先ほどの要するにここのね、平面直角座標って何かというと、全国にね、この原点と称するところはね、全部19箇所あるの。この全国に19箇所。でそこから工事は距離を測っていく、ね、その座標形って言うんだけど、19の座標形があるわけね。座標形ってあるわけで、まあ東京なんかの場合はこういうところが原点になってて、ここからどこそこの工房へ何へとこういう距離、これ平面直角だ。こっち側は X 軸ですね。数学と違うんだ。こっちは X 軸、こっちは Y 軸とこうなるわけね。Y 軸とこういうの。でこれでもって座標形で、ここで全部この地域の値を表していく。でもあるところ行けば、まあこうやってここは座標形になって、こっち側が Y になって、こっちが X になって、座標形でこう表してる。もう19あるところね。19の座標形を持ってやる。ということで、この日本では必ずこの平面直角座標形でもって地図を表現して、その位置で計算をすると。計算するのはこの上で行うということにルールになってるんで、言葉を覚えていてと、ね、いうことは土木と工事するべきだな。ということになります。それから今度はね、いよいよ施工計画、まず計画だな。施工計画、まあ、計画の立案だ、ね。まあ、これも同じだ。パターン変えて仲間探しをする。こことここは仲間ですよと、ね。そして仲間、ここもここも仲間ですよと。でそれ以外順番に、まあ、3、4と告げておくと、これな。でそういう結果はここをやらないということなんで、これから4つ選びましょうということで、こう自動的にこれ2つと、まあ、これ2つとこうなるな。でこれはターゲットですよ、こうなるわけですな。だから仲間探しをして、そして R3 は取り除いて、残り4つを取り出す。まあ、こういうルールだな。これはルーチンだから。そして、ここのところのこれとこれと、それからこれとこれをね、ノートに書いて、整理をして、そして自分で勉強して、ここのところを付け出してやる。ということで、一番最初のところは、施工の手順は、ね、施工の手順を決めるときは、全体工費の大きいもの。まあ、これ優先しましょうと、ね。で、ここのところ何言ってから、輸送の計画を立案させるときは、道路管理者や警察署に相談しようと。自分で勝手に決めたってダメだ。通るためにはこういうところに相談しに行かない。だから誰に相談するのかというと、道路管理者や警察署に相談しますよと、ね。それからここだな。施工計画の作成ではね、新技術。ね、過去のばかりの新技術。これを積極的に採用しようと、ね。いうことだな。それからあとは施工計画の作成では、現場担当者が社内を活用。だから現場担当者だけじゃったらダメなんだよ。な、高い立場での内部組織、これを活用する。そして、施工計画書を作ろうと。まあ、こういうことを理解できるように、要するに自分で脳をこしらえて、これターゲットだわな。この4つのターゲットを書いて、脳を作ってルーチンをしてくださいと。こういうわけだな。で、ちょっと図見とこう。そしたら、施工計画を立案するときはね、大きく言って、現場調査と、それから契約条件調査、要するに設計図書だな、契約書とか仕様書、ね。使用書とかこういうのを調べるわけだな。契約書、こういう内部部屋の中でやるのと、外部へ行くの2つあるよと。こういうわけだ。現地行ってさ、ね、ここは電源はここだとかさ、道路幅はいくらだとかって調査しなきゃいけないけどな。
隣に何が立ってるとか、それを調査するわけですね。それを現地の調査、それから内部のところではこういう契約条件を調査、この2つでもって施工計画は立案されていくよと、こういうやつな、大きく言ってこういうところです。具体的にどんなものがあるかってここに書いてあるからね、整理しておくと。それから例えば道路なんかの施工計画を立てるときさ、大きい荷物を通さなきゃいけない、大型の荷物ね。だったら場合によってはさ、ね、道路がさ通れない、この大きいのとこを通れない、そしたら自分で道路を拡張しなきゃいけない、ある程度ね、そうしないといけない。だからそういったようなこと、これ拡張したら許可しますよと、こういうふうに許可条件があるよと。だから大きい荷物を通すときにさ、もう道路決まってんだから、幅もね、その道路によって。だってダメな時はこうやって拡張して自分で通して、そして元に戻すと、終わったらね、そういう作業をする必要も出てきますよということで、計画を立てるときはだから相談しなきゃいけない。道路が勝手に掘ってて怒られるけど、道路管理者にね、通れないからって勝手に掘っちゃいけない。だからどうやって掘ってくるって指示がある、その通りに工事しなくちゃいけない、拡張ね。そのところも条件の付与ということだな。はい、それで今度は計画のところで建設機械の選定だな。これ非常に重要だな。これによって相当能率が変わってくるから。で、この分析、そしたら仲間チェックした、仲間チェックこういうとこでね、これやんなくていいって、こう決まるな。そしたら上から順番に、あ、これも仲間かと、ね、仲間も仲間も3人、そしたらこれとこれを、これとこれがこうやらないから、こうね、これ4つ、もう要するにターゲット決まる。今年はもうこういうとこで、これやればいいと。ね、こうとこう来て、こうやれば4つやればいいと。ね、まあこういうふうにこう仲間がこう決まってくるわけな。で、ここ読んでみると、組み合わせ機械。組み合わせ機械っていうのはさ、ショベルとさ、ダンプカーとかであるで、組み合わせだ。ショベルじゃ運べないからな、ダンプでないと。だから組み合わせなきゃね、建設機械。その能力はね、ダンプがその施工能力は最小作業能力によって決まる。だから掘削が100できても、ダンプが80しか運べなかったらさ、全体としてはさ、80しか運べない。だから実際に一番小さい方で決まってるけど、作業能力な。ということになってきますよ。ということな。それから組み合わせ機械はね、従業員の能力、作業の能力によりも高くする。だから、作業の能力をね、組み合わせの能力は、重作業だな。重作業ってダンプカーだとか、ね、それから、指名型のタイヤローラーとか、そういうものはそっちが、主機械って何かというと、主機械ってですね、パワーショベルとさ、パワーショベルとバックホー、これは主機械だ。それに対して、重機械は、モーターグレーダーだとか、ダンプトラックだとか、タイヤローラー、これは重機械ってんだな。どっちが大きいかというと、必ずこっちが大きい人なんだ。だから、主機械は小さくするのね。こっち側の方が小さい、これを中心に計画立てるから。これが処理できるような重機械、機械を選定してくる。だから、掘削できる量だけの、よりか大きいような機械を運ぶものを準備してよと。こういうわけだな。まあ、そういうことはこう出てくるね。それから、縦壁のコンクリート。コンクリート打つと、ちょっと違うけどね。コンクリート打つときはバイブレーターって振動機だな。振動機は横へと刺しちゃいけないんだ。材料分離起きるから必ず延直に差し込んで延直に引き抜くっていうことをしなきゃいけないんだ。こういうことな。それからあとは再下請けに出す請負人を元請けに名称を通知するとね。これは再下請け通知なんだな。まあ、そういうことで計画ですから、まあ、そういうところも出てくる。これ4つをだから整理して覚えておこうと。こういうことですね。こういうことな。これがだから主、これは主機械だ。ここはこれ全部重機械だ。全部重機械だ。こっちが。これは主。ね、これは重。こういうことです。だからこれを最初にするの。これを最初。ね、これを最初にしておけば、これは作業できる。これで決める。だから計画立てるときは、分かんないんだ。これ、能力が高いから、これが100だとしたら、これは110、120と130とか、こうやって、これよりか大きいやつを選んでおかなくちゃ。重機械の大きい。だから最低限度これは確保するためのこれを最初にしておかなくて、計画だから施工計画で1日どんだけ仕事できますかなんていうとき1日あたりの仕事出さなきゃいけない。だから何で決めるかと、このバックホーの作業の能力によって決めるわけ。だからこれよりか大きい量を計画しておかなくちゃいけない。これは施工計画だな。これはポイントになってくるな。だから重機械と主機械の違い分かったな。もうそういうことになってくる。それから先ほど のバイブレーターね、この振動機だな。これは横やっちゃいけない。必ずこう延直にして延直させる。延直にして。こういう差し込みで、引き上げてからまたこうやって。引き上げてからこうやっていく。ね、これ50センチ間隔にやっていくと。まあ、そういうことだな。まあ、それやらないと。これでコンクリートコートやったでしょ。だこうやってコンクリートコートがどこはもう繰り返し出てくるということなんだな。
はい、それから今度は工程管理かな、工程管理、工程表特徴と日程計画で、これも要するに仲間探してみます。そしたらこれは、要するに車線式とかね、ここ車線式で仲間が出る。それから33でここだな、作業不可の日数を差し引いたと、日数とか作業日数とかな、出てくる。じゃあここも、作業日数出てくるな、仲間だな。でこれも仲間だからな。ネットワークはどうの、ネットワークはどうか、ネットワークはどうか、作業で上から来るとこれやらないとね、そしたらこれは上から来るとこれとこれやらないんだからな。こう来たらじゃあ今度は兄さんの声がいたな、こうなるでしょ。そしたらこれがだからターゲットになって自動的に、これと、これとそれからこういうところを選ぶとね。でこれを学習していく。でここで言うとガントチャートというのは、所要日数が不明、所要日数が分かるのはバーチャートだからな。ということでガントチャートは所要日数は分からないね。で作業可能日数というのは暦の日から日数から不可能日数、要するに休日だとかさ、ね、その地域の祭りだとかそういう時は除かなきゃ。だから作業できる日数は本当の日数はいくらかというと暦の日数から不可能日数を差し引いて推定するのは当たり前じゃんこれもな。ということだから所要作業日数というのは要するに1日の平均施工量でよして求めます。工事量ね、例えば100リューベ設計の1日10リューベしかできなければ100リューベ割る10リューベだから10日間かかるよって言ったら作業日数求めるんだな、まあ、そういうことです。であとはネットワークだな。ネットワークってのは余裕のない経路遅れのよる影響を把握するか容易だよ。だからこれはネットワークは他の工程表と違って遅れに対する対応とか作業関係が非常によく分かるね。というのでこれは正しい。まあこれ4つをだから工程管理では整理しておかなくて、今年はこれだと、こういうことな、いろいろあるけど今年はこれと、こういうことです。でちょっと見ておくとまあここだ、特徴書いてあるね、今年でのこれとね、ネットワークこれでしょ、これをだから整理したこと、これどういうのをここでね、ネットワークは手順も分かる、日数も分かる、進捗も分かる、影響も分かるね、分かる。ガントチャートは何かというとこれしか分かんない、進捗しか分かんないね。でバーチャートの方は手順も多少分かるとね、日数ははっきり分かるね。これもちょっと三角形怪しいけど分かると、まあ、こういうふうになってるよと分かるわけ、ね、でグラフのこれね、バーチャートってどんなのかと、これだな、日付が入ってない、これ日付をね、ガントチャート、これがこっちがガントチャートな、これがガントチャート、日付が入ってる、これバーチャート日付が入ってる、こっちがガントチャート日付が入ってる、完成率だけね、ここだけ進捗だけ、進捗だけ分かる、ね、進捗だけ分かると、これは日にちは分からない、ね、そのあたりのところだな。それから、これは特に関係が時々出てくるんで、ちょっとね、これ念のためにと思って20年ちょっと上げてありますね。要するにポイントはですね、原価の最小のところ、原価が最小のところを最適工期という、要するに工事するときの工事費が一番安いところの工期、それを最適工期と呼んでる。最小原価、ね、どうかないか、これは最小原価で最適工期ですよ。だから工事は計画を立てるときは必ずここで工事しなきゃ、最小原価になるような工期を、ここはあるんだよ。最小限、要するに契約したら契約金分かるからな、だからそれで利益取ったらこんだけだけで納めなきゃいけないと分かるわけ、それを最小限価、その限価になるような工期をいくらかということを見つけていく、これは工程管理、工程管理でこれを守ろうとするのが工程管理だ。だからな、契約金額の最小値、これで利益も含めてうちはこんだけかけて工事しようと、こうやってこれよりか安くかかったら全部利益になるわけ。だからそれをちゃんと決めて、その時の工期を決める。でこの工期を守るということは、このお金を守るということ。だから工期を守るということは、即お金を守るということだ。そういう関係になってる。だから工期、工期、工期って言うんだよ。工期やらないと金守れないから、給料、利益出ないから。ね。だから工期、最適工期を決めたら、その工期を何としても守る。そのために、まあ、ネットワークを作ったり、ね、いろんなことやるわけだな。ということで、最適工期と最小限価、これが大元になってるの、計画のところだよな。要するに最小限価で、投資できる金が分かれば利益を含めてな、その時の工期を決めたんだから、それを守らないと、これが守れないと、こういうことなんです。元はだから原価を守るためには最適工期を管理するしかないわけですよ。ね、ということのルールだな。まあ、そういうことが分かればいいということです。はい、次行きましょう。安全管理ね。安全管理はこの体制の問題だな。施工体制。
ね、要するに主任にしては管理にしてはって言ったら、そういう追加体制だな。まあ、とりあえずこうやっていきましょう。そうすると、チェックしていくと、グループ、ね、要するに仲間探しすると、これと、これは、ほんでな、統括なんで、衛生責任者、統括で、仲間だな、仲間、仲間。で、これは、行くと、この2番だな、安全処置業、安全処置業、追うとか追わないとかって言ってるな。ということで、これは、ね、あ、そこも追うで言ってんだ、ほら、仲間だから、仲間な。そして、これないから4番、ないから次、1、2、3、次4だか4のこう書いたとこやけど、ね、ここの仲間やな、3の仲間はこうね。ということで、これやらないわけだから、この中はどれがあるかって、こう、まあ、3やって、まあ、これか、これぐらいやったら、2も入ってるかな、こっち。じゃあ、これもこれや、こう、こう、あ、3も入ってるか。まあ、これは、あの皆さん、自分の自由で、これやらなくていいわけだな、1番だからな。こう選んだら、こう選んだら、これ1個でもいいしな。こう2つずつ選んでみても、どれだけ、皆さんのもう好みの問題ですね。ということで、私だったら、まあ、こう2つ選んで、こっち2つ選ぶとね。まあ、それはいろいろやり方ありますから。まあ、いずれにしても、まあ、今のところこうしましょうか。こうやって2つ選んだとしましょう。で、これでしましょう。で、これはもう、どっちでもどっちもほとんど変わりません。どう選んだって。だって同じような、もう内容的に詰まってるので、同じようなもんである。ということで、ここではね、労働安全衛生法に違反しているときの是正の主旨は、これは関係を受けるように自分が行わなきゃいけませんね。だから元請けやっちゃいけないよとね、是正の処置をする。是正を勧告するのは元請けだけで、実際に行うのは関係を受けるしたわけですよと、こうやけどな。それから、あとは自社の価格に必要な処置を行うね、あの安全処置。だからこれは安全処置は元請けはもう全てのね、元請けは全ての安全措置義務を負います。これもそう、安全元請けは全部何があっても負いますよと、責任は全部ね、そういうような体系になってるよということを理解しておくというね。だからこう何回も出るわけね。だから安全措置義務というのは、何か異常があったら元請けは最後の最終的に責任を取ると、こういうことな。それを理解しておく必要があるね。仮に自分がその設置したものでなくても、下請けを持ち込んで何か事故が起きても、結局最後は元請けにその責任がいきますよと、そういうことを理解しておいてくださいよというのがこの支援の部分の一番大事なところだな。それからあと次は雇い入れた時ね、よく、土木工事がわからない時ね、まあ、こういったら必ず必要な安全衛生教育を行いなさいね。あれ採用内容を変更したいの労働者にといったら必ず作業教育しなさいよとね、ということ。それから足場使用時のね、安全確保についてはね、事業者にも環境教育にも両方とも責任があったから、要するに足場で事故が起きたような時は、ね、事業者にも責任がある、元請けにも原因があるし、下請けやってる人にも責任があると。こっちは責任がないわけじゃないよとね、ということだな。両方とも責任があるよと。だから両方に関係するんだけどもね、こういう関係になってる。元請けはだから何も受けなきゃいけないよと、何があってもね、というようなことを理解しておくというね。それは安全措置義務というと、負うということだな。ちょっと見ていくと体制って何かというと、安全管理体制というのは、これ2つ方があって、体制にはね、こっち側の方は、元請けと下請けっていうのね、下請けのことを関係請負人っていうのな、元請けと下請けやるときはこういうふうな体制なんだな。1個の単一事業所ごとについてはこういう関係なんだな。だから元請け下請けの関係ではですね、元請け者はね、総括安全衛生責任者と元方安全衛生管理者を選任して、それから下請け側からはですね、これ安全衛生責任者、安全衛生責任者 B 点なんで、そして月1回だけ、ここにね、安全衛生、月1回とは限らない、月1回以上だな、競技組織っていうのをこしらえてね、そして、参加者、これ、ここへ全部集まる、ここみんな集まってくる、ね、ここでこれ、日本社は会議する。そして、ね、工程上のさ、ここはこういうことなんで、こうしてほしいとか、上下作業になったらまずいんで、あんたちょっと肘取らせてこっちやってよとか、そういう作業をここでね、元請けしたわけで、その安全、混在することによって起こるやつを防ぐと。元請けしたわけは混在するから、連絡うまくいかないから、その連絡しようと。その連絡会議だ、これはな。そういうことで、各下請けは、要するに関係請負人が、それぞれの、要するに、安全衛生者、責任者を選んで、ここへ投入し、で実務的に資格のある人、これは一般の現場所長が選ばれるから、こっちはな。で実際のこれは管理技者と主任技者が選ばれるから、こっち、この人が大体動くわけ。法的にはこの人は資格はなきゃいけない。でこの人は別に責任者だけど、これは所長みたいなもんで、必ずしもその
工学系の人でないかもしれないからな、所長だから。だからそれはだからそういう関係になってるんで、この実質的にはこの人がだから元方で管理者がやんなきゃいけないと、こういうルールなんだな。まあそういうルール、こっち側はでも決まってるんだな。100人以上になったら総括安全責任者ね、そして産業医と安全監視者衛生委員ね、そして衛生委員会と安全衛生委員会をまあ選任して作っていくと、まあ、こんなふうな感じだ。これは単一事業者、こっち側は元請け下請けの事業者ね、言葉よく似てる、急にして責任者と来たらこれは元請け下請けの方、管理者と来た時はこれは単一事業者のこと、自分の現場に事業所内でのことね、こっち側元請け下請けの現場には、ね、こっちはこっちこうなって責任者と、こっち側も責任者となってるじゃんね、事業者ここのね選ばれるのだから、そういうこうな責任者と、せっこく責任者となってね、責任者の方は元請け下請けの関係であるね、この辺の言葉もちょっと整理しとこうな。で、あとはあの教育、安全衛生教育ね、安全衛生教育、雇い入れた時、初めてやるやつ、それから配置外、ね、ある現場からある現場に変えたと、足場組み立ての方からじゃあどこに回ってよと言った時は、これを新しくこういう安全衛生教育というものは事業者をやんなきゃいけないよとね、いうことだな、これ決まったんだ、60条に決まってるわけですね。はい、それから今度は交渉作業な、安全管理、交渉作業な、足場の確保の問題で、これも同じようにですね、それぞれやっていくと、例えば1番ね、1番仲間、あいないんだこれ、2番でも1,2,3,4,5つけたらね、そしたらこれやらないわけだから、これ自動的にこれ決まっちゃうね、仲間探していないんだよね、これで決まっちゃう、1,2,3ということで、これだけはこれとこれとこれとこれを一応ターゲットにしますよとね、ここで読んでみると、高さ2メートル以上の枠組みをしては15センチ、枠組み足場は15センチの幅がきを設ける。で、普通の単管足場は10センチ。これよく間違えるよ。ね、単管足場は10センチだな。ね、それから枠組み足場は15センチ。単管足場は10センチだな。幅き間違えないで。それから、落下高さはね、作業床とネットの垂直距離で表される。ね、タレの長さは超えない。だからこうやって落下高さって、こうネットこう張るんだよね。ここから落下高さっていうのはここのことを言うよと、こう言ってんだ、こう足場だな、あこう足場の作業とこだ、ここからドカーンと言ってネットはここに貼ってあったとこな、貼ってあったこのたるみの部分は入らない、これ落下高さと言うよとね、こうだな、ここだ、垂直のとこだから、ネットの垂直距離、ここまでの距離のことを言っているよとね。それからあとは作業とこっていうのはね、これは隙間40センチ以上で、幅40センチ、30センチ、3センチ以下、それからその縦地とですね、作業所なんで12センチ目はあんまり広げちゃいけないですね、こっち来るね。それから釣り荷重が1トン以上の移動式グレーの玉掛け、これは技能講習終了させなきゃいけませんよ。1トン未満だったら特別教育しなくちゃいけない、だから1トン以上の時は技能講習、1トン未満の時は特別教育を受けなきゃいけないよ。そうしないとそういう作業に使わせていけないと、まあ、こういうルールになってるんだな。で、先ほど言ったね、落下高、ここだ、これ落下高、ここは違うですね、いうことです。で、さっき言った足場だな、足場はね、単管足場の場合はここは10センチだな、単管足場は10センチ、ね、枠組み足場は15センチだな、でここの隙間、これは12センチ未満ね、幅き40センチ、ね、幅20センチ、ね、それからここの隙間、これは3センチ以下、ね、こういうの、こういうルール、手すり85センチね、これ覚えなきゃね、中さん、ね、中さんのところは35から50センチ、これ投げても OK。まあ、こういうようなことは、これ整理しておかなくちゃいけないですね。ここだな、こういうところを整理しておかなくちゃいけないよということになるね。はい、それから、司法法だな。これはだから片枠司法法の場合はね、片枠司法法はだからこういう構造をしていて、作業主任者がいて、ね、さっき言った点検だな。で、まあ、こういう構造になってますよと。ね、ここにベース金具を設けて、ここポイントはだから試験でのここだよと書いてるんだ、ここな、片枠司法工のここ突き合わせだな、ここのところは突き合わせ継ぎ手または差し込み、ここと差し込みするか突き合わせにしなさいよと、片枠司法工はね、片枠司法工ってだってコンクリートって台だ、片枠だからな、そうです、足場じゃない、コンクリートってとこね、重いやつかけるわけな、でこういうの布枠用というよと、まあ、名称をちょっと整理しておくということですね。で、続いて今度は、いよいよ品質管理やってるな。工程の時、品質管理。ね。ということは、今度は頻度。品質する頻度。品質管理をする頻度だな。で、これをずっとまあ分析していくと、ずっと読むと、みんな同じだ、これ。な。試験頻度を減らそうとかさ。
多めにしようとかさ、それから増やそうとかさ、なんかそういうのことでこれずっと連続して出てるね。だけどこれはもうやらないわけだ。ここからあとここだ、仲間探しするとこれはグループで、ここだな、要するに品質特性は工程に際の独自の特性で品質に影響を及ぼすものを選ぶと。これもね、構造物の品質に影響の多いものを選ぶと。影響の多いものを品質特性として選んでいきましょうと。こうやるな。何を管理するかって管理項目だ。管理項目は最終の品質に影響されるものを選ばなきゃいけないよとね。影響される。例えばコンクリートの強度を管理するためにはスランプを管理すればいいわけだから。だからそういう影響の大きい関係してるわけ。影響大きいって何かというと、スランプが小さければコンクリートが硬くなる、強くなるし、スランプが大きかったらコンクリートが柔らかくなる、強度が小さくなるわけ。だからコンクリート強度はさ、28日で立たないと強度出ないから、スランプだったら固まるうちに分かるじゃん。だからコンクリート強度はできない、分からないけども、スランプ測ったら強度分かると。こういうわけだ。それが品質特性だ。だから品質特性っていうのは、だからコンクリートの強度という品質はあるんだけど、それは分かんないので、それに代わる品質特性としてスランプを選んでるな。でスランプを管理すれば強度を管理したと同じことになると。だからスランプは強度と影響があると、関係がしっかりあるということ。これ影響ということ、影響ね、ということ。だから品質特性は必ず、影響の大きいものを選ばなきゃいけないとね。まあそういうことになってくるな。ということでこの2つと、これやんなくていいんだから、こういうところだな、こういうところを選ぶしかない、こうだ。でこれはだから今年のポイントであるとね。ということで、締め固め管理を行うときは RI 計器、ラジオアイソトープって言うんだけど、まあ計器で密度を測定して品質特性をね。それから後方規定って、これは要するに GPS とか TS だな、それを使ってやるときの稼働時間、これは品質管理だよね。これは要するに回数だよ。稼働時間というか締め固め回数が大事で、別に長くいたからいいってわけじゃないんだな。回数、締め固め回数でもって管理をこうしていくと。これ候補規定だなということです。それからそれ何で決めるかというと、施工品質、実際を何回固めたらいいかと、この回数を決定するのは候補規定は、施工試験でもって実際にやってみて何回で固まったからいいよと、こういう回数を管理する、そのための施工試験をすると、まあ、こういう関係だな。品質規定方針、これはこっちは候補規定、候補規定というのは回数で決めて施工試験する。品質試験は試験しなきゃいけない。 RI 計器で試験するとか、なんか試験をしろということだな。それから品質規定方針、それからあとはですね、回数が増やすか増やさないかっていうのは、工事の始めだとかさ、変動するときにはだから多く増やして、まあ、安定してきたら元へ戻せばいいと、減らすといったら元へ戻すということだな。決められてるから使用書に、だから減らすことを使用書の回数にするということだな。施工頻度ね、だから最初のときはわからないから、あらかじめ余計試験してと、である程度落ち着いたら元へ戻していいよと、まあ、そういう感覚でやっていけばいいと。こういうわけだな。だから今こういうとこだな、とりあえず今年覚えるのはこれとこれとこういうとこだからな、この4つについてのしっかり内容、4本はしっかり整理しておこうということになるわけです。さっき言ったのは工法規定とね、品質規定と、これ工法規定だ。工法規定ってのはこうやってさ、ね、TS を使ったり、この GNS だな、人工衛星を使ったり、ね、こっちのこうね、ここで、こういうのやって、施工して、この回数を測定するわけですね。走行の管理をするわけね、まあ、こういうことによって、やる方向が候補規定方針だ。だからこのためにし、あらかじめ施工試験しておいて、施工試験しておいて回数を決めて、その回数を管理するとね、まあ、こういうような候補を候補規定と言ってるな、まあ、そういうことなんです。それから品質規定方式になります。これは要するに試験を決める、だから支持力とか変形とか締め固めと、まあ、こういうのもできる。だから候補規定以外は全部品質規定と、こう考えて、だから IR 計器、ラジオアイソトープでもって、要するに締め固めとな、これにすぐ見つかるわけだな。そういうことです。変形量とか締め固めと、まあ、こういうものを実際上求めていくのは、みんな品質規定方針である。どこで、どこをね、どこでそういう、どこを工事するときは、こういうことで管理しましょうと、こういうわけですね。これが、どこの品質管理規定と、どこの候補規定ですね。候補規定っていうのは、これだな、候補規定はこっちだな。こういったような、要するにTS 使ったりね、TS 使ったり GNS 使ったりして、要するにこういった回数を管理する。回数を管理する。これ、回数を管理する。これが、候補規定。その時に試験施工を行う。こういった、これだけでいいんだ。それだけで分かればいい。
で品質規定方式って何かというと、ね、支持力とか変形量とかこういうこれを求める求めるために試験しなくちゃいけないな。その都度試験、工事が終わったら試験する、向こう回数だけ管理すればいいから別に試験しなくてもいいわけな。そういう違いがあるよということを整理しておこうな。はい、それから今度品質、今度ね、品質管理、品質特性と管理、まあ方法だなということで、ずっと分析をしていくと、同じ仲間を探して、これ全部1、でここも1、2はここ、はい、ね、こう2、2はこれ、2はこれ、ね、うん、そしたらこう1やんないんだから、もうね、そしたらもうこう来て、こう来て、こうだ、こうや、こうやな。ということで、もう今年はここ、ね、これと、これと、これか、3つか、ね、こういうふうに、やっていくと。まあ、これをだからノートに書いて、一つ一つ説明を読んでいって、これが分かるようにやっていけばよろしいと。これは品質規定な。で、こういうふうにやればいいと。あと同じように、見とくとスランプ試験というのはこういうことな。まあ、こんなふうなコーンとあって、ここ30センチで、入れて酸素を入れてコンクリート25回ずつ作るんだな。で、こう作ってこれをややって引き抜くと。引き抜くとダランとこう来ると。一番高いところが何センチまで、スランプがありましたかとこれ測るわけだな。でこの柔らかさによって、よしとか打ち込むとか打ち込まないを決めていくと、こういうわけだな。これはスランプ試験で、だから X バー管理あるからね、この違い、 X バー管理っていうのはこれは平均時間、バーがついてるから平均だね。でこっち側はこっちは平均、これは1個ずつ単独とか、ね、こっち側の方がね、これとこう X バー平均値で、こっちは状況がすぐに分かる、こっちは平均であるからちょっと感度が遅いわけな。平均でか、な、普通はだからコンクリート関係なんかはこれでやっていく場合が多い、ね、これは使うことは非常に珍しいですね。ただ違いだけ覚えておいて、 X バー管理と X 管理ってどっちが短い、測定回数が少ないよ、少なくて分かるのはこっち、これは多く測らないと分かんないのは X バー、平均しなきゃいけないからな。だからデータ数が多いときはこっち、データ数が少ないときはこっちであると。そういう考え方、ね、どっちが感度がいいかと、こっち側の感度がいいと、こう覚えておいてね。管理には X バー管理と X 管理があって、X バーとついてる平均だ、バーは平均だからな。X バーがついてる平均だから、データがたくさんいると。こっちはデータが少ない。まあ、こういうふうな覚え方をしておいてくださいね。はい、それから今度、環境保全関係ね。環境保全、振動、そうね、環境保全、振動。ということで、これも振動騒音の関係なんで、まあ、整理していくとこういうことになって、こういうところはやらないということなんで、こうなって、ね、自分で選んだよね、そして上から順番に寄ってるからこう選んだらおしまいと、ね、でそしたらこれをやっていくと、ね、あとは同じようにやって一つ一つこの問題を読んでいって、ずっと整理していくと、まあ、これ分かるね、同じようにだと似たような問題が出てるので、それを整理してノートに書いて、飽きずにやらなきゃダメよ。もうここまで来たからもういいやと、そういうのでしっかりやってください。4回ともね。ということで、整理をしっかりしてやっていく。まあ、これは遮音です。音を遮断するのはどこが一番効果あるかというと、まず発生源を抑えるのが一番効果あるよ。ね。それから途中の電波路、ね、この電波経路、ここで抑えるしかないよ。これ一番。ね。でまあ、最終的に最後を耳栓にしたりするのはこの 最後の場合、最悪の場合だな。だから1、2、やり方には発生源を抑える、それから途中で抑える、それから自分が守ると、ね、二重ガラスにするとかだ、最後の段階なの、発生源を抑える。だから、ね、騒音の防止対策は考え方としては、要するに環境の防止対策の発生源を抑えること、これ一番、それから途中で抑える遮音引き起こしやる、それから最後はしょうがないから自分で身を守る、二重ガラスにしたりとか二重窓にしたりとかね、耳栓にしたりとかしてやりますよと、最後をしよう、こういう順番を覚えておいてね、これよく試験に置くね。だから要するに発生源対策が一番とにかく効き目があると、まあ、こういうふうに覚えておいてください。いいですね。まあ、これでですね、施工管理を終わることにいたしましょう。